皆さんこんばんは。国際宇宙ステーション希望利用シンポジウム2021、希望の成果が未来の現実になる Day4、 JAXA NASA ジョイントワークショップをご視聴いただきましてありがとうございます。本日も司会進行を務めさせていただきます田中麻子です。よろしくお願いいたします。さて本日もコロナウイルス感染防止対策のためオンライン配信をさせていただいておりますが、最後までどうぞお楽しみください。さて開催の前に3点お知らせがございます。本日はですね、同時通訳で行われます。音声の英訳をお聞きになりたい方は YouTube の説明欄に同時通訳用チャンネルがございますので、どうぞそちらからご覧ください。また質疑応答に関しましては、今までと同様スライドを通じて行います。YouTube の説明欄に URL が記載しておりますので、どうぞそちらをご覧ください。そして最後に、アンケートにぜひご協力いただきたいと思います。こちら5回分すべてご回答いただきますと、特別動画のプレゼントがございますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは早速 Day4 スタートしてまいりましょう。はじめに NASA ISS プログラムマネージャーのジョエル・モンタルバノ氏による NASA ISS Utilization Update、 どうぞご覧ください。Konnichiwa and welcome to the 2021 NASA JAXA Workshop. My name is Joel Montalbano. I'm the International Space Station Program Manager. 私はジョエル・モンタルバーノ、 NASA の国際宇宙ステーションプログラムマネージャーです。国際宇宙ステーションは20年以上各国宇宙飛行士の宇宙長期滞在の場となってきました。目的地であり、イノベーション、国際協力のプラットフォームであり、発見、探査、人類の利益等が NASA と国際パートナーの共有共有する目標です。 ISS 国際ステーションにおける JAXA と NASA の業績を大変誇りに思っています。宇宙ステーション補給機 HTV 第1世代の最終飛行を去年の夏終了しました。 HTV 9号機ミッションです。 HTV 9機は40トン以上の補給物資を宇宙ステーション乗組員に届けました。 NASA は JAXA 様と次世代の HTV を手掛けています。最近 ISS のバトリーのグレードアップを完了したところです。 HTV ミッション4回以上行い、リチウムイオン電池を輸送することでこれが実現したのです。そして当然強力な国際パートナーシップもありました。これらの電池は創設されてわずか数年しか経っていない何百という実験の重要な電源となり、これから長年実験用に給電をします。日米間ではオープンプラットフォームパートナーシッププログラムがあり、さらに宇宙協力を発展させます。短期的には宇宙開発 JAXA 様と協力をし、より多くの国の関与のもとに地球低軌道の利用、そして ISS の希望モジュールの科学教育キューブサットの放出による宇宙の探査を行うことを楽しみにしています。乗組員については、最近 SpaceX クルードラゴンの飛行を成功させています。去年はロバート・ベンケン、ダグラス・ハーリー宇宙飛行士のデモ2ミッションに向かいました。クルードラゴンの最終テストミッションです。米国宇宙商業宇宙船で乗員乗組を無事往復させて初めての飛行で、 NASA の宇宙飛行士マイク・ホプキンズ、ビクター・グローバー、シャノン・ウォーカー、そして JAXA の野口聡一宇宙飛行士が去年11月に出発し、現在 ISS で科学的な宇宙英雄補修作業をしながら有人軌道実験室で生活をし仕事をしています。 NASA の宇宙飛行士ケイト・ルビンズがロシアのソユーズで到着してから1週間あたりの計画稼働時間が 85% 以上増えています。これはアメリカの USOS の乗組員を3人から5人に増員したためです。今次の有人ミッションドラゴンクルー2の同じく国際的な乗組員を迎え入れる準備をしています。 NASA のシェーン・キンブロー、メガン・マッカーサー、イーサーの
のトーマペスケ、JAXA の星出昭彦宇宙飛行士などです。ボーイング社の無人宇宙船スターライナーは3月25日に飛行予定です。 OFT2 ミッションです。2回目の軌道飛行試行飛行試験です。その後引き続き今年の後半にボーイングの有人飛行を行う準備も進んでおります。このエクサイティングな有人の宇宙飛行の時代は ISS に継続して人間が滞在するようになってから20年目になります。少し統計を共有させていただくと、 ISS を訪れた人は19カ国から242人です。宇宙ステーションは3000近くの実験を支え、100カ国4200の研究者が関与しました。 ISS からの科学保守アップグレードのための宇宙遊泳は230回以上に及びます。私たちが今日行い学習することは、宇宙、月、火星をより深く探求するために役立つのです。思い起こすと今まで達成したことを誇りに思います。献身的なチームにお礼を申し上げたいし、各国際パートナーに強力なパートナーシップに対して感謝いたします。それでは過去20年の偉大な業績を振り返るビデオをご覧ください。それは単なる一つの夢でした。3、2、1、探検家チームが自らの運命を形作ろうとしています。ディスカバリー号と探検家チームが運命を築き、勇敢な人だけが投げかける疑問に答えるため出発しました。人間の知識、想像力をもっと画期的なことをするために注ぐことはできないだろうか。銀河系の未知を共同で解明するために、全ての国々の間を橋渡しすることができないだろうか。地球に住む人々の利益のために地球の外に出て仕事、生活をしたらどうだろう。ライバル同士であった2カ国が合意してスタートしたことが世界に希望の光をもたらしたのです。 ISS の最初の長期滞在に向けたソユーズ号の点火と発射は、宇宙の恒久的な人間の滞在の幕開けとなったのです。お客さんですよ、用意はいいですか。この夢は ISS 上で生きているのです。うまく新しい生活に慣れてよかったですね。慣れるまでが一つの過程でしたね。過去20年、世界各地から230人の宇宙飛行士が不断の努力で仕事を共同でしました。大胆な先駆的研究、過酷な宇宙環境におけるリスクの大きい宇宙遊泳を1時間、1万7500マイルで地球を周回する無類の軌道実験室で行っているのです。何千という100カ国以上による画期的な科学実験が地球ではできない発見につながったのです。地上250マイルから不断に滞在者が見解と研究を、この軌道の研究を理解しようとする地上の世代と共有しています。宇宙ステーションは人類の最高の象徴であり、国際平和と協力の輝かしい実践の一例です。3、2、1、エンデバー号、こちらヒューストンです。歴史的な ISS への到着が達成されました。人類の宇宙探査の新たなショーが開かれました。まだまだ視線は外に向かっています。この ISS は私たちの集団としての力と忍耐力の生きた証です。人類の好奇心は将来の大胆な努力へとつながります。私たちの間の距離を引き続き橋渡しして縮小させ、一緒に夢見るならどれほどのことが可能かを証明できるでしょう。ビデオをお楽しみいただけたでしょうか。先に目を転じると、短期的には宇宙遊泳により ISS のグレードアップをします。既存の電源を強化するために新しい太陽光アレイを設置する準備作業もあります。これにより長年科学研究と技術開発を続けることが可能になります。地球低軌道の商業利用も継続して支援していきます。企業がISS で事業が行えるよう促進することで、地球低軌道で国際的なプレゼンスを継続することにコミットしています。堅牢な商業経済の基盤作りをします。
ISS は国際協力のための青写真です。アメリカが率いる多国間協力が宇宙探査の共通の目標に向けて邁進することを可能にします。 NASA は成功裏にノースロップグラマン、シエラナバダ社とスペース X とパートナーシップを組み、商業貨物を供給しました。これが商業乗組員とパートナーシップへの道を切り開いたのです。ボーイン社とスペース X 社と協力して新しい世代の宇宙船ロケットを開発して、アメリカから ISS へ宇宙飛行士を送り込みました。それにより NASA は月や火星へのミッションのための宇宙船ロケット開発に集中することができるのです。探査の努力の一環として、 JAXA がゲートウェイに参加していただけることを誇りに思います。ISS において培われた協力をさらに継続することができます。まだまだ期待は膨らみます。合同ワークショップに参加させていただきありがとうございます。実り多いワークショップになりますことを期待しております。ヒューストンからさようなら。モンタルバノ様ありがとうございました。続きまして、 Center for the Advancement of Science in SpaceChief Operating Officer and NASA Liaison のケン・シールズ様による ISS National Lab Status です。どうぞご覧ください。こんにちは、ケン・シールズです。センター宇宙科学センターのバイスプレゼントと COO です。私たちは ISS 米国ナショナルラボラトリーのマネージャーです。本日はまず JAXA と NASA にお礼申し上げたいと思います。ナショナルラボにおいてケーシスのアップデートをお話しできるということで嬉しく思います。またナショナルラボの今後についても少しお話ししたいと思います。ありがとうございます。でまず私たちのナショナルラボにおけるケーシスのミッションというのは、 ISS に関連したリソースを活用するということ、特に ISS におけるナショナルラボを活用するということです。これは地球の生命のために私たちが利用できるリソースのことです。これはさまざまな意味を持っていると思います。特にアメリカの納税者のためにならなければなりません。これも大事なことです。しかし同時に基礎科学の発展というのも大事です。そして応用研究開発というものも大切です。新しいイノベーション、製品やプロセスの開発、そして STEM 教育もあります。教育のアウトリーチも私たちのミッションの大事な要素です。これはパートナーシップを通してやります。さまざまな官民連携を行っております。これについても今日ご紹介したいと思います。そして ISS のユニークな環境、すなわち地球低軌道、微小重力というのも大事な要素であります。また現在私たちのミッションの最優先課題というのは需要を作るということです。宇宙に将来アクセスするための需要を作るということ、宇宙のプラットフォームの利用の需要を作るということです。宇宙ステーションは将来は ISS でないかもしれません。したがってそれについても今日お話ししたいと思います。でこれはどうやるのか、私たちはこのミッションをどう達成しているのか。まず NASA との協力を行います。これは当然のことです。ナショナルラボではNASA とのパートナーシップはなければ何もできません。私たちのパートナーシップは基本的に協力契約の仕組みに基づいたものです。ここで多くの戦略的な優先順位が決められております。ビジョン、何を達成するのか、このプログラムで何をしたいのか、いわゆるナショナルラボで何をやりたいのかということです。でケーシスで私たちは何をやるのか。ケーシスは小さな組織です。小回りの利く組織で、そういう設計になっております。私たちは研究施設もたくさん持っておりません。研究所は持っておりませんし、大勢の研究チームを採用しているわけではありません。私たちはパートナーシップを通して行っております。いわゆるエコシステムというものを作ります。これは企業や学会、サービスプロバイダーのコミュニティです。そうすることでこのミッションを実行し追求いたします。でケーシスで何をやるかというと、私たちは宇宙で宇宙の研究開発のノウハウを提供して研究者のお手伝いをしております。それぞれの研究を達成するお手伝いをしているわけです。これは ISS における私たちの ISS 関連の研究施設を使うことで提供しているわけです。透明性のあるプロセスを作っております。そして ISS へのアクセス、そして地球低軌道へのアクセスを提供しております。複数の大きなプロバイダーを通して提供しております。これは NASA との関係を通してできるもの、
また商業保険サービスを通して提供しております。またシードマネーも提供します。私たちは資金提供機関ではありません。私たちが一番提供できる価値は宇宙ステーションでの研究リソースのアクセス、アクセスのリソースを利用するということを私は提供しております。ただシード資金も提供しております。スタートアップにとって、研究機関にとっても、さまざまな組織に対して研究募集をしておりますので、これについても後でご紹介いたします。また市場の開発、需要の創出、 ISS のミッションについてお話ししましたけれども、市場の開発、需要を作るということ、これも大変大事なことです。私たちはニーズを作っていかなければなりません。 ISS 以外の宇宙ステーションが将来ある際に、そのためのニーズを作らなければなりません。 ISS が永久にあるわけではありません。しかし、この関係のアクセスができるということ、これが大事であるということを示さなければなりません。ニーズを満たすためで大事であるということ、これに力を入れております。また事務的な支援もしております。 NASA やその他の組織のさまざまなプロセス、プロジェクト全体を通して処理をすることをお手伝いしております。プロセスを整理します。私は非営利、非政府機関です。そして早く宇宙ステーションを使用できるように俊敏に行動することができます。これも私たちの目標ですね。最後に人材開発です。 STEM 教育です。これも大事です。私たちのミッションの柱の一つですし、私たちこれ大切にしております。素晴らしい STEM プログラムを持っているので、後でお話ししたいと思います。多目的複数ユーザーの設備、確かにもう何百人という研究者、何百人というパートナーが ISS を使っております。少なくともこの3つの主な理由があります。なぜ宇宙に行くのか。まず ISS では微小重力が維持できる、これは他にありません。また極限環境、極限状態、これも ISS 利用の大事な側面です。またユニークな有利な点があります。おそらくこの分野というのが今まで長い間 ISS でまだ十分に利用されていない特徴ではないかと思いますので、今後数年間でぜひこの重要性を活用していきたいと思います。つまり何百人という研究者やペイロードがこういった理由から活用して、私たち一緒に研究開発するために ISS を使って宇宙に行っているわけです。先ほど申しましたが、ケーシスという組織、大変小さい組織です。50人、60人ぐらいしかいません。で、意図的にそのような形になっております。小さく俊敏でありたいと思いました。たくさんのパートナーシップを作っております。プログラムを実施し、研究を実施するためです。研究所は所有しておりませんし、ISS の設備を持っておりませんし、研究施設は持っておりません。しかし、そういった設備を持っているところと提携しております。特別なパートナーがあります。インプリメンテーションパートナーと呼んでおります。いわゆるペイロードデベロッパーと呼ばれているものです。またインプリメンテーションパートナーの特別な人たちはコマーシャルサービスプロバイダーと呼んでおります。裏のように38のインプリメンテーションパートナーがいます。これは会社であったり個人であります。ユニークな知識、能力を持っていて、地上の仕事を宇宙の環境に移し替えることができる人たちです。ペイロードのインテグレーションや安全性の認証を通して、ペイロードの通し方をしておりますし、クルーの手順をしている、あるいは宇宙での運用の仕方をしております。この38のインプリメンテーションパートナーのうち10社をコマーシャルサービスプロバイダーと呼んでおります。このコマーシャルサービスプロバイダーというのは、専門的な知識をさらに進めて持っておりまして、 ISS における実際の研究施設において設計とか建設、資産の展開に投資をしております。そうすることで、プロジェクトやお客様をサポートします。自分たちのお客様、また私たちのお客様もいます。研究募集をしているわけです。ISSを利用するためのさまざまな努力をして募集をしております。現在、17の民間の商業的な施設がISSにあります。しかし、これは民間部門が運用しております。これは素晴らしい官民連携です。そして、ここがまさに NASA が他と違う点です。
NASA は基本的にはこれらの施設に対して ISS という不動産を提供しているのです。そしてナショナルラボが研究施設にアクセスする会社が必要としている資源をリソースを提供しております。そしてそこで応用研究開発やテクノロジーを実施するようにします。 ISS の中にも外にも施設があります。でこれは集団でのエコシステムパートナーシップです。ケーシスのファシリティではありません。独立の民間が所有して運用されているもので、私たちはアクセスを実現しておりますし協力し合っております。これらの企業が過去 5,6 年以上にわたってISS の能力ルネサンスを促した企業です。ほとんどの新しいハードウェアや研究技術、少なくともアメリカ側のものは長い間このグループから来たものです。いろいろな企業が宇宙ステーションで仕事をしているわけです。第一です。私たち成功にとっても大事ですし、研究開発プログラム実施する上で大事です。で長い間私たちの経験は、特にここ10年ほどナショナルラボラトリーをマネージしてまいりましたけれども、最初のリサーチインクレメントペイロードが宇宙ステーションで運用されたのが2013年、インクレメント3738でした。しかしその間私たちはいくつかのアメリカの企業や学術機関、いろいろな種類の団体組織が想像しうるあらゆる種類の研究を行いました。ここでも大事なのは、この環境を維持する上で大事なのは、この外部の関係者、研究をしているところ、こういった外部の人たちが導入をして、この飛行に移し替える人たち、外部の機関や組織で研究開発に資金を提供しているところ、こういったところが利用を推進する上で大きな役割を果たして、結果を出しております。素晴らしい結果が出ております。こういった関係から素晴らしい結果が出てきております。研究開発のポートフォリオの多様性も大事です。私たちは考えうるあらゆる科学分野の研究者が参加しております。また考えうるあらゆる組織のタイプが参加しております。基礎研究から応用研究まで、革新的なプログラムがあります。これがナショナルラボのあらゆる分野を対象としております。すべては地球上の生命のためになることを目指しておりますし、アメリカの納税者に ISS の投資を還元することを目指しております。何をやろうと、どの分野だろうと、それが共通点です。そこで戦略的な優先順位を発展させる時になっております。経験に基づいてやっております。過去のデータや結果に基づいておりますし、市場の見通しにも基づいておりますし、私たちの経験や研究開発の重要投資に基づいておりますし、また NASA や他の関係者とともに戦略的な優先順位や方向づけを決めております。何をやるべきなのか、何に集中すべきなのか、これについてもお話ししたいと思います。過去数年どういう成果があったのか、これを ISS のナショナルラボエコシステムと呼んでいるものです。ご覧のように、まずこちらの右側から始めて見ていただきますと、長い間 NASA から受けた、ケーシスが受けた資金の総額は1億3500万ドル、年間1500万ドルになります。最初からそのレベルでした。でご覧のように、こういったパートナーシップから得られた外部の資金というのは、研究開発をサポートするための資金の総額の半分以上を占めております。この金額というのは研究開発のコストのことです。費用のことです。研究の成果の金額のことではありません。ただ NASA 以外の政府機関の資金、また産業界のサポート、産業界の投資が長年このプロジェクトに注がれてきました。そういったものが合計の中に入っております。これは着実に増えてきておりまして、現在総額3億ドル、あるいは3億2500万近く、そのうち半分以上が NASA 以外、ケーシス以外から来ております。その他の外部の機関から研究開発がサポートされております。17の商業研究施設が今 ISS で運用されていて、10社がそれを行っております。500近いペイロードを打ち上げております。500以上の研究がされております。一つのペイロードでは複数の研究がありますので、
またケーシスの面白い側面ですが、私たちは投資ポートフォリオ、投資家のポートフォリオも作っております。つまり投資家のネットワークです。宇宙事業に関心のある投資家たち、新しいハイテクのスタートアップに投資したいと思っているところです。そして宇宙に期待を持っているところ、新しい事業機会につながるということ、新しい地球低軌道による経済開発をしたいというところ、資本投資、株式投資、シード投資が必要ですし、こういった投資家ネットワークを活用しております。このエコシステムの他の側面もこちらに出ております。こういったエコシステムがなければ目的を達成することはできません。このネットワークが大事です。では将来はどうでしょうか。私たちは今いくつかのプログラムにフォーカスしております。これをビジネスラインと呼んでおります。最初が宇宙生産応用です。これは新しいものなので少しお話ししたいと思います。また基礎科学、これご存知だと思います。技術開発実証、これも同じことです。技術開発というのは新しいものではありません。宇宙利用の商業サービス、これについてもコマーシャルサービスプロバイダーについてもう少し詳しくご説明いたします。また STEM 教育、 STEM エンゲージメント、人材開発も大事です。これもナショナルラボやケーシスのビジネスラインです。で、宇宙生産の応用、これは新しい正式なプログラムの分野、新しいビジネスラインです。宇宙生産の応用がどういう意味か、基本的には私たちはプルーフコンセプト、概念実証に力を入れていきます。宇宙に行く必要がある、そうすることで商品を製造するプロセスを作る必要があるということです。でそうすることでスケーラブルで持続可能なより良い宇宙のイニシアティブを作ることができます。そしてさらに需要を創出し、宇宙にアクセスすることで需要を作り収入を作ることができます。ISS の利用はその意味で、本当の意味で概念実証の段階です。私たちは大規模な運用をここでサポートするつもりはありません。 ISS を使ってこういった分野を発見して、可能であればスピンオフする、他の宇宙プラットフォームに移行させる、もっと目的に応じて設計されたところに移してあるタスクを達成する、そして達成するのに宇宙が必要なものに移し替えていきます。つまり需要を作るということ、収入を生み出すということ、これが宇宙や微小重力という環境を利用することでできるわけです。これ大変面白い分野です。私たちは NASA や他の外部の関係者とロードマップを作っております。そして今年少なくとも2つの研究をアナウンスする予定です。この傘の下で具体的なサブフォーカスの領域を目指します。これが宇宙生産応用です。2021年多くのことが行われると思いますので、とても楽しみにしております。例えば先端材料、あるいは無機結晶形成、これは ISS の新しいセラミックの施設である会社とこの仕事をしたばかりです。あるいはエグゾチックファイバーのようなもの、最近お読みになったと思いますけれども、宇宙ステージで Z ブランド、光ファイバーというものがあります。あるいはエグゾチックガラス、これは今後何年かにわたって多くの発展が期待できる分野です。そしてこれから繰り返されると思います。そして最終的には物事が ISS の外に活動が移行できるようになる、そうすることで宇宙における堅牢な事業、宇宙のビジネスになる可能性があります。つまり宇宙で製品を作る、加工をする、製造するというビジネスです。また再生医療、マテリアルに基づいた再生医療、バイオメディシン、あるいはトランスレーショナルメディシンといったものです。これも宇宙における生産の大事な側面です。ここでは幹細胞を使って組織再生の可能性が検討されております。これによって医療は発展しますし、バイオメディシンの分野でも大変期待されます。基礎科学、これはあまり時間をかけませんけれども、
ナショナルラボの基礎科学のポートフォリオもあるということを申し上げたいと思いますが、これは政府機関の研究目的を反映しておりますし、 NASA 以外の政府機関、そういった政府機関の目的を反映されております。これは国立衛生研究所とか全米科学財団との協力がありますし、また国防総省とかエネルギー省とも協力しております。基礎科学の分野での私たちの目的というのは、国家的に重要な優先課題を扱っている政府機関の目標を反映してそれをサポートするというものです。これは基本的な新しい知識の開発です。そしてナショナルラボラトリーでは基礎科学のしっかりしたポートフォリオをこれからも続けていきたいと思っております。組織工学も全米科学財団と一緒にやった一つの事例です。そして今も継続して現在募集中です。 NSF の募集で組織工学に関するものです。これ複数年にわたるもので、今年が3年目か4年目だったと思いますけれども、できる限り長く続けていきたいと思っております。 NSF との協力で興味深い結果が出てきております。技術開発実証も重要です。これは決して新しいものではありません。皆様ご存知だと思います。技術開発技術実証というのは重要な分野です。私がやっていることの多く宇宙生産、まあ、技術開発に関するもので、これは技術開発の特別なサブセットになります。この分野では産業界や商業界のユーザー、商業界のクライアントが宇宙ステーションを使うことで技術開発技術実証をたくさん続けると思いますので、これもサポートしていきます。コマーシャルサービスプロバイダーの利用、これは先ほど申し上げましたけれども、コマーシャルサービスプロバイダーというのは宇宙ステーションの民間企業の研究施設です。民間部門のものです。ナショナルラボのリソースを一部割り当てております。そしてプランの会社一つずつに割り当てております。それぞれの利用履歴や将来の計画に基づいて割り当てておりますし、また需要の創出、クライアントの創出といった将来計画を考慮に入れます。ここでは B2B あるいは B2C というシードを提供する、あるいはコマーシャルサービスプロバイダーは学会のクライアントと一緒に仕事をするかもしれませんけれども、これは市場経済です。サプライサイドの選択ができるようにする、研究者、民間あるいは学会の研究者がサプライサイドのソリューションを求めている、宇宙ステーションでやりたいものについてサプライサイドのソリューションを求めているケースがあります。したがってリソースを割り当てて、ケースと特別な契約を結んでアクセスの障壁を減らすことができますし、頼ることができるリソースを提供することができます。もう少し先に進めて需要創出に対してシードを提供したいと思っております。これは CSP コマーシャルサービスプロバイダーの需要創出です。コマーシャルサービスプロバイダーの利用のビジネスラインはこのことです。そして最後になりますけれども、 STEM のことをお話しいたしました。教育アウトリーチも大事です。若い人たちも STEM に興味を持ってもらわなければなりません。 STEM 関連の教育やプロフェッショナルな機会があります。そして宇宙、特に ISS はインスピレーションやエンゲージメントするための素晴らしいツールです。したがって素晴らしい STEM プログラムも持っております。文字通り何百万人という子どもたちが過去数年参加しております。ハンズオンのプロジェクトベースの学習をしております。そのほとんどの資金はケーシス以外、 NASA 以外から来ております。こういったパートナーシップを通して資金が提供されております。またユーザーアドバイザリーコミッティがあります。長い間私たちは関係者のエンゲージメントに依存して、ステークホルダーのフィードバックやアドバイスを得て戦略的な方向、優先順位を判断してきておりましたし、戦術的、優先的なフィードバックもいただきました。これ今正式なものにしてユーザーアドバイザリー委員会を作りました。5つのサブコミッティからなります。そして先ほど言いましたそれぞれのビジネスラインを担当しております。ユーザーアドバイザリー委員会が作られまして、これは
あらゆる分野、あらゆる組織で ISS を使っているところが代表されて、実際に2月末に最初のミーティングを開催する予定です。ユーザーアドバイザリー委員会というのは、今後、ナショナルラボやケーシス、NASA に対して、情報やフィードバックを提供する大事な機関になります。2021年以降の宇宙ステーションにおける研究ですけれども、今年研究のアナウンスメント、あるいはステム、宇宙生産技術開発を発表する予定です。このように応募して皆様の提案を検討し、審査し、もし選べられれば ISS で研究ができます。また、複数のスポンサープログラムもあります。NIH、NSF やその他の政府機関、また産業界のスポンサーもいます。宇宙ステーションで研究をしたいというところです。で最後にコマーシャルサービスプログラムファイダーをがありますが、割り当てられておりますので、今ナショナルラボという傘の下にありますので、今後その手続きをして運用したいと思います。 ISS にアクセスする一つの方法です。ナショナルラボの募集以外にもこういう方法があります。今後数年、過去と同じように国際的なパートナーも大事な役割を果たしておりますので、皆様もそう思われていると思います。宇宙へのアクセスができるということを示していかなければなりません。そして宇宙における人間の存在やプラットフォームを維持しなければなりません。特に地球低軌道において、また他の分野でもこういったことが大事です。宇宙にリソースのキャンパスをぜひ実現したい。宇宙でのプラットフォームのキャンパスを実現して、そこにナショナルラボの活動をしたいと思います。しかしこれが大事であると、戦略的な分野で大事であるということを示し続けなければなりません。これから維持しなければいけないということを示さなければなりません。ナショナルラボというのが大事な要素であり、長い間私たちがこれから伝えていく大事な点です。パートナーシップを通してぜひ皆様ご協力いただきたいと思います。皆様ありがとうございました。質問があればぜひご連絡ください。issnationallab.org です。また、E メールも直接ください。もし私は kshields、kshields@issnationallab.org です。また、NASA のコンタクトを通して連絡いただいても結構です。本日はありがとうございました。これから皆様と一緒に仕事することを楽しみにしております。そして、近い将来、直接お会いできること、カメラを通さ直接お会いできることを楽しみにしております。ありがとうございました。シールズ様ありがとうございました。続きまして、 Axiom Space Inc. President, CEO and Co-founder of Axiom Space Inc. のマイケル T. サファリーニ氏による LEO Commercialization です。どうぞご覧ください。Good morning. おはようございます。私はアクシオム社 CEO のマイケル・サファリーニです。Thank you all for this opportunity. 地球低軌道の商業化についてお話しする機会をいただきありがとうございます。So when we look at the economy in lower orbit, we primarily talk about 経済を企業として見るときには、軌道における人をサポートするプラットフォーム、すなわち軌道で人間をサポートし、地球低軌道における人間の滞在のための気圧環境、外部接続ポイントで様々な機械に活用できるものなどを主に考えています。これについては追ってご説明します。ということで、市場を主に3つのセグメントに分けています。有人宇宙飛行、軌道上の商用サービス、新宇宙探査です。有人宇宙飛行とは文字通り、それで人が宇宙を飛行する機械です。ですから主にはプロの宇宙飛行士で、現在 ISS に飛行している有人の宇宙飛行プログラムを持っている国々ですが、将来有人宇宙飛行に関わりたい国々で、よりテクノロジー社会に進化するという観点から、それをする利益を見出している国も含まれます。もちろん民間の宇宙飛行士が飛行する理由は、微小重力環境を楽しんだり、地球を宇宙から見る以外にいくつかあります。そして当然企業は研究製造に役立てる。これについてはまたご説明したいと思います。それから企業が
companies to support individuals who just want to experience microgravity. 経験したいという個人を支援する機会もあります。今2社そのようなことを話していますが、これからも出てくるでしょう。宇宙の果てまで飛行して数分間微小重力を体験して帰ってくるというものです。企業が宇宙船を運航して軌道を何周かして帰る 2,3 日の旅。微小重力をこの期間楽しんで宇宙から大きな地球の姿を見るということですが、より大きなプラットフォームに比べれば限られたものとなります。これはリオ地球低軌道への純粋な娯楽のためのアクセスで、私どもが本格的にサポートしている市場ではないのですが、私どものアメリカの2社が地球低軌道への商業的運輸送を提供していることを考えれば潜在的可能性はあります。宇宙船上のサービスは弊社にとっては宇宙における製造の研究、ブランディング、スポンサーシップ、広告、メディア、娯楽、その他今まだ思いついていないものもあるでしょうが、こういうことにプラットフォームを使うことを意味します。そして最後にプラットフォームは新宇宙探査をサポートする必要があります。これについても後でご説明しますが、探査システム、成熟テクノロジー実証などです。より長期にわたる人間体力研究の継続、宇宙飛行士の訓練が月火星、それ以前の探査に向けた地球低軌道プラットフォームの利用のごくわずかな例であります。人間の宇宙飛行はすでに述べたように、プロ民間の宇宙飛行士が ISS に飛行し、究極的にアクシオムのセグメントに到達するというものです。当然のことながら短期のミッションで、主には個人の宇宙飛行士が軌道に行って微小重力を体験し研究をし、アウトリーチをするというものであります。こういう人たちの多くはフィランスロピーに対する関心を持ち、宇宙飛行の結果そういったものを支援促進したいと考えています。これは決して些細な努力ではなく、今までの弊社のお客様はどういう目的であれ軌道において有意義なことをして目的を推し進めたいと真摯に考えておられるのです。次はプロの宇宙飛行士ですが、ご存知の通り両パートナー機関はすでに宇宙飛行をしており、政府で主に国の目的のために、そして企業の製造その他の利用のため、宇宙飛行宇宙利用の能力を持ちたいという場合などです。これらのミッションは30日から180日ほど、そして最後に商業的、商業組織の宇宙飛行士、こういった企業は何かを建設する、または研究をしたいがあまりに忙しく、また行いたいことのバリエーションが多いため、個人を飛行させた方が効果的で、資材も保護できるといった企業です。そして少し前に申し上げた個人の宇宙飛行士が宇宙船で飛行し、地球の周りを数日間で何周かする。これは微小重力体験を楽しみ、限定的ではありますが地球を見下ろすためです。そういうわけで私たちの最もよく知っている世界は研究の世界です。私たちの立場からすると、この市場を拡大する、市場の機会を伸ばすことが目的なのです。常に存在する ISS のようなプラットフォームですと、商業組織としては乗組員貨物のアクセス機会を頻繁にし増やすことができます。貨物は発射時、帰還時に機会があります。商業組織が市場を拡大することができるのです。追加のサービスを提供し、 ISS、 そして私たちのセグメントをより完全に活用することが可能になります。その他たくさん商業機会が軌道に関する研究を促進する機会はあり、すべてお話しすることはしませんが、
例えば迅速なインテグレーション、統合とかアクセスです。私たちはもっと柔軟で、コスト効果が高いことをする能力があります。より大きく、新しい領域で話題になっているのが軌道におけるネットワーキングです。複数の衛星がお互いにデータをやり取りして、軌道で処理をし、ソリューションだけを地上に送るというものです。And that's an area where a low Earth orbit platform can provide the computational capability to process the data and ultimately connect the network. And the research themes here are no different than what we're used to seeing today. Of course, commercial R&D and technology development is probably the biggest growth area in the commercial market in years to come.軌道上の製造ですが、今申したように商業 R&D の機械が最大成長領域であるということです。私たちの視点からは、地球低軌道からの大きな利益が実現するのは製造が本格的に開始されたときです。前のチャートで研究によりどんな製造が可能かを立証するというものがありましたが、事業化するためのロジを実現するのが商業会社なのです。そういった観点からは、軌道上の製造は恩恵をもたらしてくれます。まだ研究という意味ではごく初期的なものですが、私たちの予想ではあと10年から15年でこれは盛んになる領域、産業であるというふうに思います。全部ご説明することはしませんが、合金やファイバーを宇宙で生産したり、臓器の 3D プリンティングなどです。今、組織の 2D プリンティングをするということを学習していますが、臓器まで生産できると信じている人たちもいて、地上で臓器を 3D プリンティングするのはとても難しいです。必要なスキャホルドがまだうまくいっていません。軌道では臓器を製造することができます。生産の過程で自重で潰れてしまうことがないので、全体を製造しても構造的な完全性が保たれるのです。新宇宙探査支援ですが、私は以前 NASA に30年勤めたので、政府が地球低軌道の探査の段階から月、火星、そして願わくばそれ以前に進む機会について大変興奮しています。そして探査が成功するためには地球低軌道のプラットフォームが必要なことは誰もが知るところです。今日大きい役割としては、新しいテクノロジーが生まれると軌道でたくさんの技術の実証実験をしています。ただ ISS で分かったこととして、このようなシステムは地球低軌道でテストして本当にうまくいくのか試す必要があるということです。コンソーリューシステム、特に生命維持システムに見られますが、この設計上の欠陥は装置の運転を開始して30日、60日、90日でもわからないことがあり、長期運転をしてみて地球に戻して分析してみると、地球では発見できなかった欠陥が出てきます。しかも長期運転しなければ現れなかった設計上の欠陥があったことがわかるのです。火星に行く途中でシステムが故障するのは好ましくないことですよね。これが私どもの言うところの軌道上のテストと機関ハードウェアの成熟化で、これはシステムデザインそのものですから、設計して製造して軌道に持っていき試していただくということです。長期の宇宙飛行士の訓練については当たり前のことですが、微小重力環境をしばらく体験することなくいきなり火星に人を送り込むことはしません。まだ試験実証がされていない分野としては、隔離、人的要因、ロジスティックスの分野があります。そして当然医学、心理学検査を乗組員の軌道滞在時間をデータがたくさん蓄積した6ヶ月から長期の探査ミッションに備えて伸ばす中で行っていかなければなりません。さて、アクシオム社の現 CEO として少し会社の説明もさせていただきたいと思います。ご存知の通り、アクシオムスペース社は商業宇宙ステーションを
建設しており、そのために設立した会社でこれを3段階で行っています。最初のミッションは ISS で、究極的には弊社のセグメントへのミッションです。第2段階は独自のモジュールを ISS に接続し弊社のセグメントを拡大します。そして第3段階は分離して独立して飛行する段階です。多分ご発表ご覧になったと思いますが、1月から初めての完全な民間の飛行を ISS に向けて行います。3人の民間宇宙飛行機、有人宇宙飛行について経験豊富な船長1名を乗せたものです。弊社は民間のまたプロの宇宙飛行士のミッションを提供しており、短期でご依頼くださればすべていたします。訓練から医療、飛行運航の企画、飛行データ処理、軌道で必要なハードウェア構築、その認証、宇宙飛行に必要なこと全部お任せいただけます。いわばワンストップショップなのです。Phase 2 starts in late 2024. 第2段階は2024年後半に開始で、最初のモジュールを打ち上げます。AXH1、居住モジュールで、初期の設計に修正を加えております。最初の2つのモジュールは全く同じで、4人サポートし、必要な生命維持すべてある程度の研究機能も持っています。種々の乗組員のサポート、モジュールに必要な機能のサポートシステムを備えています。最初のモジュールが2024年後半、2回目が2025年の半ば、その後弊社の研究製造モジュールとなります。これは地球観測機のロボットアームを備えたもので、これは2025年後半で、 ISS 引退ほぼ1年前に余裕を持って試し運転できるようパワーサーマルモジュールを飛行させます。最終的には当然のことながら独立した宇宙ステーションとして飛行したいわけです。 ISS が引退した時にはアクシオムセグメントは分離します。軌道に滞在中にすべて必要なものを移動させ、 ISS の解体を手伝い、そこから分離して独立飛行します。アクシオンプラットフォームはいわば地球低軌道の工業団地のようなものです。各国、個人、企業に研究、製造、その他多くの活動の場を提供し、そうする中で究極的には人類の進歩を促進したことが証明されるでありましょう。これがステーション開発のスケジュールです。ISS 引退を2028年と想定していますが、パートナーが正式に時期を決定したなら柔軟に対応することが可能です。以上、プレゼンを終了いたします。ご清聴ありがとうございました。サファディーニ様、ありがとうございました。さてここでこの後生中継でつながる野口宇宙飛行士からの宇宙飛行士募集のメッセージをご覧いただきます。映像をご覧いただきました後は休憩に入らせていただきますので、ここでご視聴を終えられる方いらっしゃいましたら終えないでいただきたいんですけれども、もしいらっしゃいましたらぜひアンケートのご記入をよろしくお願いいたします。それではどうぞご覧ください。日本の皆様こんにちは。 JAXA 宇宙飛行士の野口聡一です。私は今、地球の周りを回っている国際宇宙ステーションからお話しています。今年 JAXA は新しい時代の宇宙飛行士を募集します。私が今いるこの希望も日本の、宇宙開発の大きな、結晶になっていますけれども、これから日本の宇宙開発は地球から離れて月あるいは火星と国際的な宇宙探査に乗り出していきます。そのためには新しい世代の宇宙飛行士がぜひとも必要です。私が今いるこの国際宇宙ステーションのように地球から離れて地球を見る、あるいは地球から外に向けて一歩を踏み出す、そういう仕事を我々と一緒にやってみませんか。大勢の方々の募集をお待ちしています。それでは Space is waiting for you。国際宇宙ステーションから野口聡一でした。皆様お待たせいたしました。それでは希望利用シンポジウムを再開させていただきます。続きまして
Status on JAXA NASA Joint Mission Under Japan US Open Platform Partnership Program と題しまして、NASA JAXA から6名の方にプレゼンを行っていただきます。質疑応答に関しましてはスライドを通じて行いますので、YouTube に説明欄がございます。どうぞそちらをご覧ください。またこちらは同時通訳で行われます。音声の英訳をお聞きになりたい方は YouTube の説明欄の同時通訳用、チャンネルからご視聴ください。それではここからは JAXA 希望利用センター希望利用グループ白川雅樹グループ長に進行をお願いいたします。それでは白川グループ長お願いします。はい、ここから進行を務めます、JAXA、希望利用センターの白川です。どうぞよろしくお願いいたします。このセッションのタイトルに入っております。まず JPUSOP3、あるいは単に OP3 と呼んでますが、これは日本が ISS の運用を2024年まで延長する際の日米の協力をより強固なものにして ISS の利用成果を最大化するというために設定したものです。で、今日はですね、この OP3 の下で実際に協力を行っております3件の事例につきまして、それぞれ最初に日本、次にアメリカ側からプレゼンをお送りします。で、その後の質問ですけども、日本側の発表者がオンラインでつながっていますので、質問は日本語で結構ですので、ぜひ入力いただければと思います。それでは最初、希望でのロボットのプログラミング協議になります。JAXA の土井主幹からお送りします。よろしくお願いします。JAXA 希望利用センターの土井から希望ロボットプログラミングチャレンジの実施結果を報告いたします。左が希望 RPC のロゴ、右が本イベントの成功に多大な協力をいただいた NASA アストロ B チームと AMES リサーチセンターでの技術調整の際に撮った写真となります。希望 RPC は日米協力の下で ISS 成果を最大化する JPUSOP3 の活動の一環として、ISS 資源を活用したアジア太平洋地域の宇宙新興国との協力の増進という指針を達成するために計画されたものです。日本はアジア太平洋地域において希望利用を推進する希望 ABC というイニシアチブを主導していますが、希望 RPC はこのイニシアチブに加盟している国地域からの参加により行いました。また2020年6月に改定された宇宙基本計画で、相手国のニーズに応じた人材育成を含めた国際協力の実現、それから既存のプラットフォームを最大限に活用した人材育成強化という指針にも合致した取り組みとなっております。希望 RPC のゲームルールを振り返りたいと思います。まず今回の協議会の教育的な目的ですが、シミュレーション環境は実環境を完全に再現することができないことを認識するということ、そのため想定される誤差・不確定性を前提に実環境においても有効に機能するプログラムを作成することを学ぶというものです。参加者には設定した中継点を経由しながら QR コードや AR タグの画像情報を処理し、リーク箇所を模擬したターゲットにレーザー照射を行うプログラムを作成してもらいました。協議会の順位はターゲットへの照射精度とミッション完了までの時間の組み合わせにより算出したスコアにより決定しました。参加者のサマリーになります。第1回では7つの国・地域から313チーム、合計1168人もの学生が参加していただきました。プログラミングの難易度は大学生くらいのレベルを想定して企画しましたが、実際は多くの中高生も参加していただきました。スケジュールの実績の概要になります。参加募集は2019年10月、2020年5月から6月にかけて各国・地域での予選会を開催しました。予選会は JAXA が準備したシミュレーター環境でのスコアを競い合いました。各国・地域の代表チームは2020年10月8日に開催した決勝ラウンドに進み、実際に自分たちのプログラムをアストロビーに搭載してその戦略やプログラミングスキルを競い合いました。ここで共有したいポイントが2つあります。1つは希望のようなコンフィギュレーションが変化する閉鎖空間内でアストロビーのような宇宙用ドローンが安定的に飛行するということそのものが技術的にチャレンジがあるという点です。このアストロビーを学生向け協議会のプラットフォームとして使うため、アストロビーフライト性能を安定させるためのチェックアウトが直前まで NASA 側で行われ、なんとか10月の本選を迎えることができました。
もう1点はこの活動を勝った負けたの一過性のイベントに終わらせないため、決勝ラウンド後決勝進出者を集めたオンラインワークショップを開催しました。このワークショップでは各チームの戦略や工夫の共有、それから規模 RPC の企画へのフィードバックを発表していただきました。これは6月6日に開催した日本の予選イベントの様子です。日本の予選会には10チーム38名が参加しました。ゲームそのものはシミュレーションで競い合うことになりますが、イベント企画として JAXA の職員からの講演や有意宇宙飛行士から宇宙飛行士から見たロボットの必要性などの講演を行っていただきました。イベントはリアルタイムで YouTube で配信しました。視聴者は現在14万回にも上っています。オンラインイベント後、宇宙を身近に感じていただくために有意宇宙飛行士や JAXA 職員を交えた Q&A トークセッションも行いました。日本のチーム数が比較的少なかったため、第2回に向けては日本語版のホームページをリリースするなど、日本チームの参加数を増やしていきたいと考えています。こちらは決勝ラウンドの様子になります。筑波宇宙センターの運用管制室の VIP ルームに臨時のスタジオを作り、山崎宇宙飛行士を MC に、 JAXA の由井宇宙飛行士や東京大学の中塚教授をゲスト解説者としてお招きしてイベントを行いました。各参加チームとはマイクロソフト Teams で接続し、自分たちのランが始まる前にチーム紹介や戦略紹介をしてもらうなどの非常に盛り上がるイベントとなりました。もともと決勝ラウンドでは軌道上でのスコアのみで順位付けを行う予定でしたが、アストロ B の飛行性能の安定性により必ずしも全てのランでうまくいくとは限らない状況でした。そのためプログラミングのスキルと軌道上での実行結果が必ずしも一致せず、公平な評価が難しいと判断し、決勝ラウンドでの表彰を2つに分ける決定をかなり直前のタイミングに行いました。一つは決勝ラウンド向けのプログラムをシミュレーター環境で流し順位付けを行うプログラミングスキル部門です。もう一つは実際に軌道上でのミッションをベストスコアで完遂したチームに付与する飛行部門です。プログラミングスキル部門ですが、なんと中高生で構成された日本のチームが優勝しました。また同時にコロナの影響で学校側も頑張った子どもたちを称える場や、広く知識を得る講演会などがなかなか持てなかったということで、各学校にご賛同いただき、短時間でしたが表彰式、それからミニ講演会も開催させていただきました。そして飛行部門です。ターゲットへのレーザー照射まで達成できたのはインドネシアチームと台湾のチームだけでしたが、僅差でインドネシアのチームが優勝しました。インドネシアチームの優勝メッセージが規模 RPC の意義についてすべてを語ってくれておりますので、ここでリプレイ動画とともに紹介したいと思います。スペースキャット from インドネシア、 Congratulations! Okay, thank you. First of all, I want to say thank you to everyone, especially for the team at JAXA and Astro B team at NASA and Chris Cassidy, the astronauts, and everyone who gets involved to make this competition happen. Thank you so much for that. It is absolutely out of my expectation to win the competition. Super happy about it. And also at the same time, I personally think that it wasn't just about competing, but also about learning new things along the way. And it is not just about the technical stuff or programming, but also about teamwork.And also, I personally have developed a huge interest in robotics and space and things like that because of this competition. And I also recall that at the beginning of the competition, we didn't know about Java programming. So our team has to learn about it from the ground up. So seeing how it goes from there to flying robot in the ISS is just amazing experience. Again, thank you so much for this great opportunity. まとめになります。このようなロボットプログラミング競技会は、ロボット、それからプログラミングという今後極めて重要となる教育側面を宇宙という舞台で実践できる、将来を支える子ども、若者たちにとって極めて重要な機会を提供できるのではないかと考えています。そのためには持続性のあるイベントとして継続的に取り組んでいくことが今後極めて重要になると理解しております。第2回に向けた準備を進めており、すでに、公募を開始しております。
第2回では JAXA が開発を進めている、イントボール2号機と呼ばれる、カメラロボットを使用予定でしたが、開発スケジュールの関係から、第2回もハッスル B を使用する予定です。8つの国、地域が参加を表明しており、調整中の国が4カ国あります。今回こそは、NASA の参加も期待しております。最後ですが、持続的な活動とするためには、地上でのロボットやプログラミング教育と規模 RPC が何らかの形でつながるような、そういう仕組み、取り組みが必要ではないかと考えておりますので、引き続き検討を進めていきたいと思っております。以上、ご清聴ありがとうございました。はい、土井さんありがとうございました。それでは続きまして、NASA エイムスリサーチセンターの、ホセ・ベナビデスさんからお願いします。Hello. こんにちは。ホセ・ベナビデスです。ISS アソルビーファシリティのプロジェクトマネージャーをしております。本日はこちらの希望利用シンポジウム、NASA、JAXA、ジョイントワークショップに参加できて大変嬉しく思います。今日はアストロビーファシリティの簡単な概要説明をして、それから2020年に私たちがサポートしました規模ロボティックプログラミングチャレンジを振り返り、そしてこのファシリティの現状について簡単にお話をして、2021年今後についてお話ししたいと思います。こちらはアストロビーファシリティの簡単な説明です。 ISS 研究用のフリーフライングロボットを提供しております。また ISS ステムアトリーチもしております。つまり科学、技術、工学、数学の教育アトリーチです。アストロビーフリーフライングロボットシステムは3つのキューブ型のロボットからなります。またソフト、充電用のドッキングステーションがあります。このプロジェクトは ISS におけるファシリティの速報性を確保するための持続的なエンジニアリングタスクを提供しております。プロジェクトは科学、民のユーザーにペイロードサポートを提供しております。NASA やその他の政府機関、例えば JAXA にも提供しておりました。ISS が承認した研究やステムの目的を実行しております。こちらはクリス・キャスディ宇宙飛行士、2020年 GMT-248 において、肩にバンブルとハニーを乗せています。これが私たちのモチベーションや目標、現在の活動の概要です。アストロビーは有人探査を強化し実現するためのプラットフォームを提供する目的で作られておりますし、また特にロボットの分野で将来の宇宙船が必要とするテクノロジーを発展させることを目指しております。また基礎研究も行います。例えば ISS アストロビーのテストセッションのためのファシリティの速報性を提供するリアルタイムの ISSテストセッションの運用サポートをする、インクリメントカウンティングをする、そして官学民の研究者のフリーフライヤー研究をサポートしております。またアストロビーのコミッションアクティビティを完成することを今やっております。アストロビーの維持運用、フリーフライヤーユーザーコミュニティをサポートしております。定期的にアストロビーワーキンググループを開催しております。アストロビーをサポートするユーザーパートナーが参加しております。でこれから1年、私たちはインテグレーションのさまざまな段階にいる9つのアストロビーのユーザーをサポートしていきます。こちらはアストロビーハードウェアの概要です。そしてさまざまな能力が書かれております。一つずつはご説明いたしません。ご覧のようにアストロビーにはいろんな能力があります。だいたい32センチの幅、高さ、奥行きで、重さは約9キロです。ファンを使ったフロアプロパルションを使って動きます。そしてロボットのパーチングアームがあります。これは数時間前にチェックしたばかりです。またもう一つ面白い点ですけれども、 ISS に3つのアストロビーがあります。黄色の名前がハニー、緑がクイーン、そして青はバンブルと呼ばれております。より詳しい情報は nasa.gov/astrobee をご覧ください。アストロビーのファシリティは2020年に競技になった規模ロボティックプログラミングチャレンジの1年目をサポートいたしました。最初の JAXA、NASA フリーフライヤーの協力は2017年に始まりました。フリーフライヤーチームのイントボールとアストロビートの間でのコミュニケーションが取られました。そして何回もお互いの場所を行き来しました。筑波に2、3回行き、
そして NASA のエイムズリサーチセンターにも2、3回来てもらいました。ここがアストロビーファシリティの地上研究所があるところです。キーボロボティックプログラミングチャレンジのアイデアは2019年7月に決まりました。学生がアストロビーをプログラミングして日本実験棟のさまざまな場所に行きまして、サイキャムを使って QR と AR コードをリコーディングしてある位置について、そしてアストロビーはターゲットにレーザーを照射します。最初はシミュレーションで予選があります。そしてスコアのいいチームは日本実験棟のアストロビーに APK をアップロードして決勝戦に進みます。これは筑波と NASA のエイムズリサーチセンターに行った時の写真です。こちらは2020年の RPC 活動のスケジュールです。そして特に見ていただきたいのがクルーミニマルアクティビティが多いということです。つまりクルーの時間をあまり必要としない活動のことです。そして23週間の間に15の活動を行いました。すべて ISS のチームメンバーと共に行いました。コロナのガイドラインの下でやりましたので、ほとんどの人たちは在宅で参加しました。昨年の活動は初めてのものがたくさんありました。本当に初めてのものがありました。アストロビーを使って例えば宇宙ステーションのクルーの監視なしでアストロビーを運用する、あるいはマッピングのために自動画像取得も行いました。 NASA 以外のコードでロボットを運用しました。 JAXA も学生もです。そして2つの異なる宇宙機関の違うフリーフライングロボットが一緒に仕事をしている、イントボールとアストロビーの結晶が一緒に参加したということで、これも初めてのことです。また学生の競技としてアストロビーを使うのも初めてのことです。さらにアストロビーは NASA ではなくて筑波宇宙センターからコントロールされました。これは2020年の私たちがサポートした希望 RPC の興味深いポイントをまとめております。時間がないので全部はご説明いたしませんけれども、後で見ていただきたいと思います。そこで全体として2020年は宇宙ステーションにおけるアストロビーの運用として最初の大きな1年でした。いくつかの活動でファシリティとして成熟しました。こちらにも書かれている通り、プロセスも成熟し、ワークフローもあり、2020年の活動がすべてサポートされました。そして今後ですけれども、大変楽しみにしております。2021年にもたくさんの活動を行います。アストロビーファシリティは改良されたロカリゼーションソフトを実装します。そして宇宙ステーションでのパーチングアームのコミッショニングを完成します。ので、とても楽しみにしております。2020年、軌道上の運用目標、9つのユーザーをサポートいたします。これは官民学のユーザーが含まれておりますので、とても忙しい1年になると思います。そしてすでに2021年の希望 RPC の2年目をサポートする仕事も始めております。したがって希望 RPC チームと仕事を続けることができるということで、とても楽しみにしております。以上です。ご清聴ありがとうございました。はい、ホセさんありがとうございました。土井さん、質問、2件いただいてます。時間もありませんので、簡潔にお聞き、2つ合わせてお聞きします。まず工学の宇宙工学の知識を持っていないとプログラミングスキルがあっても、本大会できそうなのが難しいんじゃないかというご質問が1つ、それから合わせて聞きますが、今後のプログラム、予定ですね、その2件、続けてお答えいただけますか。お願いします。あ、はい、質問ありがとうございます。アストロビーとかのロボットの動かす一番コアのところは軌道上ですでに提供されていて、Q
競技者はそのロボットをどう動かすかというところが競技のポイントになっておりますので、宇宙工学みたいなところの知識そのものが必要ではないです。実際日本のチームにも文系の方がチャレンジしていただいたというのもありますので、ぜひ参加ご検討いただければと思います。それから我々もともとはこれから地球低軌道で活動する、それから月近傍に向かっていく、そういう時にはやはり人の時間能力極めて貴重ですので、ロボットと人が協調できる世界を作っていきたいと考えています。そのためにこの ISS 希望がロボットの技術実証の場として極めて適しておりますので、希望の中でどんどんそのロボットを実証していきたい、それがまあ我々の見据えた世界になっております。以上です。質問ありがとうございました。はい、ありがとうございました。大学院のでも使いたいというコメントいただいてますので、ぜひご提供いただければと思います。ぜひよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは次にですね、静電浮遊炉、エルフと呼んでますが、それを使った実験について、また日米からお送りしたいと思います。まず日本側 JAXA、猿渡主幹からの発表となります。お願いいたします。JAXA 希望利用センターの猿渡秀樹です。本日は静電浮遊炉エレクトロスタティックレビテーションファーミスについてご説明します。まずは静電浮遊炉、我々はエルフと呼んでおりますが、について説明します。エルフは物質の熱物性、具体的には密度、表面張力、粘性を測る装置です。そういった熱物性は他の方法でも測ることができますが、このエルフの特別なのはその対象です。エルフは超高温材料、最高で3000度になるような材料の熱物性を測ることができます。そういった超高温材料の熱物性は従来の方法では測ることができません。このエルフだけが測ることができます。我々はそういった超高温材料の熱物性を測るためにエルフを開発し、宇宙ステーションに打ち上げました。エルフは現在宇宙ステーションの中で稼働中です。次にエルフの仕組みについて説明します。エルフとは静電気力を使って物質を空間に固定して処理する装置です。物質を溶かすとき、通常は左の上にあるように容器に入れて容器ごと溶かします。3000度にもなるような場合、物質と容器が反応して化合物の熱物性が取れてしまいます。エルフは容器を使わずに物質を空間に固定しますので、物質そのものの熱物性を知ることができます。物質を溶かした後、冷やすときにも差が出てきます。物質を冷やすと融点に達したときに壁から結晶化が始まります。容器がない場合、物質が冷えて融点以下になっても液体のまま保持することができます。こういった過冷却状態を簡単に生み出すことによって、エルフによる新しい物質の創生の可能性が期待されています。我々は地上にもエルフを作り、20年以上研究してきました。その例を使って、エルフを使うとどんないいことがあるのか説明します。上半分はジェットエンジンのタービンブレードの製造シミュレーションの様子です。このタービンブレードの材料の粘性の値は分かっていませんでした。そのため推測値を使って従来はシミュレーションされていましたが、エルフを使うことで真の値を知ることができましたので、その値も使って行ったシミュレーションと比較してあります。右の図が推測値を使ったシミュレーション、左が真の値を使ったシミュレーションです。推測値を使うと、その条件でもブレードが製造できるという結果でしたが、実際にはこの条件では製造できないということが分かりました。このように製造前に条件
条件出しができるということが大きなメリットの一つです。下半分はチタン酸バリウムの誘電率のグラフです。従来の方法で作ったチタン酸バリウムに対して数十倍の誘電率を持つチタン酸バリウムを浮遊法を使って作ることができたという実例になります。物体を浮かせる方法は他にもいくつかあります。左から地上の静電浮遊炉、電磁浮遊炉、音波浮遊炉です。それぞれにメリットがありますが、できないこともあります。ISS に設置したエルフであれば、金属、合金、酸化物、あらゆる物質の熱物性を取ることができます。我々はこのメリットに着目し、エルフを宇宙ステーションに設置したわけです。宇宙ステーションの静電浮遊炉での成果のご紹介になります。静電浮遊炉を地上の放射光設備、それからスーパーコンピューターシミュレーションを使うことでさらに強力なツールになるという例です。こちらは酸化エルビウムという融点が2500度を超えるような材料の液体状態での構造を明らかにしたという内容です。液体状態であるにもかかわらず、固体に近いような結晶構造に似たような構造を有するということを、これらの3つのツールを合わせて使うことで世界で初めて明らかにすることができました。エルフを使っていただくのはとても簡単です。研究者の方々に行っていただくのは、熱物性を知りたい資料を作っていただくだけです。その資料を我々がサンプルホルダーというものに詰め、ロケットで打ち上げ、宇宙ステーションに設置し、筑波から遠隔で実験を行います。実験が終わった後の資料は地上に回収され、研究者にお返しします。とても簡単です。こちらはエルフを使った実験の紹介です。エルフは JPUSOP3 という枠組みに基づいて、アメリカの研究者にも使っていただくことになっています。第1弾のマトソン先生の実験は先月1月に終わったばかりです。この後、マトソン先生から紹介がある予定です。その他3人のアメリカの研究者に使っていただく予定です。日本においても8人以上の研究者がエルフを使うことになっています。熱物性を計測するという通常の実験以外にも、宇宙空間のデブリをレーザーを使って除去できるかということのデモンストレーションをエルフを使って行うといったユニークなものも予定されています。本日のまとめです。宇宙ステーションにエルフを設置し実験中です。エルフを使って我々はすでに融点が2000度を超えるような酸化物の熱物性を取得できました。このエルフは国際的に利用される予定です。皆さんにもぜひ使っていただきたいと思ってます。ご興味のある方は以下のアドレスまでご連絡をいただければ幸いです。ご清聴ありがとうございました。はい、サルワトレさん、ありがとうございました。それでは続きまして、OP3 の協力のもとでですね、実際にエルフを使って、研究をされているアメリカタフツ大学の、マトソン先生からお願いします。こんにちは。ISS 上の JAXA さんのエルフ静電浮遊炉を利用した研究についてお話しします。私たちのプロジェクトは材料特性管理におけるばらつきを特徴づけるというもので、テストプラットフォームを比較します。エルフの設備、イーサ、ISS、EML、 そしてさまざまな地上の設備です。そして分析の手法を比較します。どのようにデータ収集をするか、その後どうデータを操作分析して実験から物性特性を決定するかということです。目標は
測定過程における系統的誤差、バイアスを本格的に定量化するということです。それを我々のみでなく、新しい手法が科学界によってより受け入れられるようになった時、後に続く研究者が分析できるデータベースを開発することにより、これを行います。全体的には、メーカーが製造作業のパフォーマンスを予想するためにモデルの信頼度をどのように評価するか理解する必要があるのです。ゴミ、すなわち質の悪いデータを入れたらゴミが出てくるということわざはこの際当てはまるのです。すなわち数理モデルで使う材料特性がどのくらいの信頼度があるか知りたいわけです。全体の動機としては、宇宙に行くのは重力が誘発する系統的誤差を排除したいからなのです。そうすることにより高い忠実度、フィデリティの熱物性値が得られ、製造、溶接、作業のモデリングに利用できます。最も重要なのが孵化製造で、航空宇宙における新しい応用のための過程の変革的な発展のために非常に重要です。特性についての正確度、精度の両方を理解したいのです。そしてこれは地上でも宇宙においても広範な産業の製造を支持するのです。 JAXA さんのエルフの設備は3つの基本構成要素があり、これを使ってサンプル資料を調べ特性を明らかにするのです。まず静電浮遊電解があり、一連のカメラにより静電浮遊電解を利用して浮遊した液滴の冷気の作用をモニターすることができます。そして最後に高温度計です。サンプルの温度を測ります。例えばサンプルの密度を明らかにするため、その形状を評価する潜在的な方法の一つは、資料サンプルの投影面積を利用して対応する体積に換算する方法です。資料の質量が分かっているので密度を明らかにすることができます。競合する方法としては、資料のエッジを探し、ルジャンドル多項式を使い表面をプロットし、その数学的表現から資料の体積を明らかにする方法です。この2つの方法を使うことで、ここで見られる青いダイヤモンドはサブピクセルエッジ検出法の結果で、黒い四角は素エリア積み上げ法の結果です。結果の正確度と精度を見て、さらに以前の地上のテストと比べると、正確度についてはサブピクセルエッジがやや高くなっています。一方、精度の方はそうエリア積み上げ法の方がやや優れています。ですから研究者がばらつきがどこで起きるのかを知ることが重要で、そのエラーのモデル予測のばらつきへの相対貢献度を理解することが重要です。素エリア積み上げ法、サブピクセルエッジ法も地上の方法とよく一致しています。以前にキャシニッツが行った通りです。今は密度と温度の関係も求めることができるし、このデータから熱膨張係数も求められます。資料の振動を冷気し、資料の運動、振動数から資料の表面張力が分かり、冷気を停止した後の発振強度の減衰率で資料の粘度が明らかになります。ここでも2つの方法を表面張力について比べて振動数を求めています。
下の曲線ですが、2つの直線、下の部分ですが、2つの直線が見えます。白い丸は冷気の振動数を示しています。黒丸は冷気を停止した後の振動数を示しています。冷気の振動数が固有振動数より少なければ増加が見られるはずです。これが赤の線。もしも冷気の頻度が冷気の周波数振動が固有振動より多ければ減少するはずで、これが青い矢印で示されています。この2つの直線の交わりが固有振動数です。これが3番目の方法と一致しています。すなわち強制冷気の振幅が最大化するところを見るのです。これが固有振動数のところです。この特定のサンプルが示しているのは2つの方法が非常によく一致しているということです。表面張力を温度の関数としてプロットしてみると、振動数と表面張力の間には複雑な関係があることが分かります。データが示すのは冷気クロスオーバー法と最大振幅法の結果が非常に近似しており、現在ISS EML 設備の前身で ESA が運営する設備を使った以前の宇宙で得られた結果とも合致しています。この場合、これらの方法の正確度は非常によく一致していますが、精度となると以前の ISS EML を使った結果の方がやや高いように見えます。なぜそうなるのかというのが我々が現在の研究を行っている理由の一部です。結論を申しますと、宇宙のテストは成功裏に地球の調査を支えるもので、モデルのパフォーマンスを上げることは目標としています。 JAXA さんの ELF 設備は材料特性管理のばらつきを定量化する我々の能力を示すものです。私たちは純元素、宇宙航空宇宙用合金、金属ガラス、形成物を研究しています。一連の研究をしました。密度、熱、膨張係数、表面張力、粘性です。これらの結果の正確度は受け入れられた文献の値とよく一致しています。精密測定評価は進行中です。協力者のマイク・サンスーシー、JAXA さんのチームに ELF で実験をする上でのご協力に感謝し、研究に対する資金提供に対して NASA に感謝したいと思います。お時間をいただきましてありがとうございました。マトソンさん、ありがとうございました。それでは質問の時間に移りたいと思います。何点かいただいております。時間もないのでまとめてお聞きしますが、デブリの関係でですね、何件かいただいていて、ちょっと分かりにくかったというので補足いただければというのと、新たなアイデアとして、精度ですね、いつも精度とかコメントいただいてます。お願いします。はい、ご質問ありがとうございます。デブリ除去にエルフがどう、役に立つかということなんですけれども、宇宙空間のデブリは、無重力環境ですから、そこにレーザーを当てた場合に液体になったとしてもですね、その液体の中の熱的な状態は、対流が起きないとか、そういった無重力環境特有の状態になっております。そういった状態を、模擬するためにはやはり同じようにですね、無重力環境で熱的に孤立した状態を作ることができる静電フィールド、ELF が役に立つというふうに先生は考えてくださったようで、ELF の利用を検討されています。それからこれからその研究が始まるわけですが、コメントいただいたように実際に実験をやることでELF を使ったデブリの除去というのの、その精度も分かっていくものと期待しております。ご質問ありがとうございました。ありがとうございました。もう一件、タフツ大学、元その先生ですけども、ドイツの研究機関も有名ということで、いろいろこう世界に使われていると聞いてますけど、その辺どんな状況でしょうか。はい、
浮遊させる方法にいくつかありまして、我々のエルフは静電気力を使っておりますが、ドイツの方ではですね、主に電磁浮遊炉というものを研究されております。まあ、そちらも同じように宇宙ステーションの中に EML という名称で搭載されておりまして、あとその先生は両方使ってそれぞれのいいところっていうのを調べてくださっております。はい、ありがとうございました。それでは時間になりましたので、猿渡さんどうもありがとうございました。また貴重なコメントいただきましてありがとうございました。それでは続きまして、マウスを利用した研究についてです。まず日本側、JAXA の柴主幹から、の発表となります。お願いいたします。JAXA 希望利用センターの柴と申します。よろしくお願いいたします。私とこの後お話しいただく NASA エイムスリサーチセンタードノバン博士のセッションにおいては、 ISS で実施するNASA、JAXA、ジョイント小動物ミッションの紹介をさせていただきます。私からは、JAXA の有する飼育装置の特徴と、ジョイントミッションにつながる足場となる成果について、また、ドノバン博士からは、ミッションでの研究の狙いなど、紹介させていただきます。NASA の宇宙小動物研究の歴史は古く、JAXA のはるか先を進んでいます。NASA は、AEM と呼ばれる飼育装置を開発しており、スペースシャトルの時代から小動物飼育ミッションを実施しています。上の写真がこの装置になるのですが、この装置一つで10匹程度のマウスをグループ飼育可能です。多数の宇宙ミッションでの活用実績がある装置になります。JAXA も同様に飼育装置を開発していますが、NASA の AEM とは違った2つの特徴を持っています。一つは個別飼育ケージで、ストレス感受性の高いマウスなどを打ち上げることができます。もう一つは人工重力を負荷できる点で、ISS において地球のほか月や火星の重力を模擬することができます。これは JAXA の飼育装置の内部の写真です。一つのケージに一つのカメラが設置されており、飼育期間を通して一匹のマウスの健康状態のモニターや宇宙環境での行動変化の記録が可能となっています。これらの2点をまとめた成果は、エクスペリメンタルアニマルやサイエンティフィックリポートといった学術雑誌において公開されています。今回視聴いただいている専門家の方々においては、宇宙の飼育動画解析で実現できるサイエンスについて、それぞれのジャーナルサイトにアクセスし確認いただけると嬉しいです。これは実際の宇宙でのマウスの飼育ビデオです。左のビデオは、ISS で地上と同じ人工 1G を孵化した環境。右のビデオは ISS での微小重力飼育のものです。右のビデオではマウスが宙に浮いて生活をしているのがわかります。宇宙での浮いた状態は地上とは異なり、体を支えるために骨や筋肉を活発に使用しなくてよいのがわかります。宇宙の微小重力で30日飼育したマウスの骨や筋を解析したところ、骨は約3分の1に減少し、10% 以上もの筋が失われることが分かりました。一方で、先ほどお見せした左のビデオのように、宇宙環境で地上と同じ重力を孵化したマウスでは、骨や筋の減弱が見られませんでした。つまり、0から地上と同じ 1G の間に、我々の体を維持するのに必要な重力の大きさが存在することが分かります。同様に、マウスの目についても、米国の研究者と共同研究で解析しました。マウスの網膜細胞は、宇宙の微小重力下でダメージを受けるのですが、地上と同じ重力を孵化したマウスでは、この目の障害は減弱していました。骨や筋と同様に、目においても、組織恒常性維持に重力が重要な役割を果たしていることがわかります。0から地上と同じ 1G の間に、我々の目の機能を維持するのに必要な重力の大きさが存在することが分かりました。月や火星を目指す有人宇宙探査時代に向けて、長期的に月や火星の重力下で動物が生活した際に、どのような影響が出るか、国際的にも注目された課題となっております。JAXA の開発した飼育装置は、そこに貢献できると考えています。これは、
2022年実施に向けて準備を進めている NASA、JAXA、ジョイントミッションで使用される人工重力発生システムです。ISS でマウスを4群に分けて、マウスへの重力影響を評価する計画になっています。ターゲットの組織など、私の後のドノバン博士のセッションで紹介される予定です。火星の重力相当の環境で、動物の体がどのような影響を受けるかなど、宇宙初の生態データ取得が期待されます。NASA、JAXA、ジョイントミッションの成果は、NASA や JAXA が進めているデータバンクでの公開を計画しています。NASA はジーンラボ、JAXA は IBSLS というデータバンクを整備しており、これらを活用することを考えています。このページは、JAXA ミッションの論文リストになります。黄色でハイライトしているのが本日提示した論文になります。ビデオ録画等を視聴されている方は画面を止めて参考にしていただければと思います。最後に本日のサマリーになります。人工重力を孵化できるという JAXA 装置の特徴が有人探査に向けた NASA のサイエンス興味と一致し、今回紹介させていただいた日米ジョイントミッションの推進につながりました。JAXA 装置の開発初期においては、NASA Ames リサーチセンターと数度にわたり技術調整を行っており、こういった技術面、科学面の強い交流関係も、ジョイントミッション実現を後押ししたものと考えています。今後、NASA 研究者との協力関係をさらに強化していきたいと考えています。ありがとうございました。はい、柴さんありがとうございました。それでは続きまして、アメリカ側で、マウスを使った研究のコーディネートをされております、NASA エイムスリサーチセンターの、フランシス・ドノバンさんの、発表をお送りします。お願いします。皆さんこんにちは。皆さんこんにちは。グリーディング希望ユーロゼーション希望流シンポジウムの参加者の皆様こんにちは。本日 JAXA と NASA の研究協力 MHU-8 ミッションについてお話しする機会をいただきましてありがとうございます。NASA は生物学研究をしております。 NASA は月に人間を戻す計画を持っておりますし、月に滞在する計画があり、月を使って長期の火星ミッションも準備する予定です。 NASA は科学発見を通して人間知識を拡大し、宇宙における人間の存在を高め、効果的な課題に対応し、経済成長を促し、そして能力や運用を最適化することを目指しております。生物研究というのは有人探査にとって重要です。宇宙生物学にはたくさんの目的があります。生物がどのように宇宙環境に反応するのかを理解し、そしてその反応の基本的なメカニズムを解明したいと思っております。人間研究プログラムとともに、私たちは宇宙における人間の研究をサポートするメカニズムを理解したいと思っております。私は常にオープンサイエンスを推進しております。データシステムや生命科学データのアーカイブを使います。そして宇宙の研究を地球上の生命のために活用したいと思っております。宇宙における有人探査の基本的な問題の一つは、生物が重力の変化にどう反応するかということです。ご存知のように、地球上は 9.8 メートル毎秒毎秒の加速度の重力があります。 ISS に行くと微小重力に暴露されます。月の表面の重力は6分の1になりますし、火星の表面は8分の3の重力になります。そこで異なる重力レベルに長期的に暴露された際にどう影響があるのかということを理解したいと思います。またその後、機械や重力の再重量がありますので、メカニズムを解明して、異なる重力レベルによって特定の生理学的反応が誘発されるかということを理解したいと思っております。継続的な重力の暴露と断続的な暴露も研究したい。そして最終的に宇宙放射線と重力の変化に合わせた影響も調べたいと思っております。
哺乳類の生理学に対するさまざまな重力レベルの影響を理解するために NASA は JAXA と協力して MHU-8 という新しいミッションをしております。 MARS ファシリティを使って哺乳類における部分重力の影響を理解します。これはアメリカの研究者にとっての新しい提案で、人間研究プログラムと宇宙生物プログラムがサポートしております。でこの研究でマウスのグループを JAXA のハードウェアを使った ISS に打ち上げられまして、さまざまな重力レベルに暴露されるマウスの遠心分離器を使います。アメリカは科学界の提案を募集いたしました。そしてピアレビューの後、3人のアメリカの研究者のチームが選ばれて、総合的な研究提案を提供して JAXA の研究者とともに MHU-8 ミッションを行います。NASA の MHU-8 の研究チームメンバーです。左側がマリー・ボクセン博士、ハーバード・メディカルスクールの方です。このチームは動物における骨の神経運動能力と筋肉の機能の研究をします。真ん中がチャールズ・フラー博士、カリフォルニア大学デイビス校の方です。クロニック・アクセラレーション・リサーチ・ユニットの方です。これらの動物の代謝と外実リズムの研究をします。右側がマーサ・ホッツ・ビタテルナ博士、ノースウェスタン大学睡眠外実生物学センターの方です。彼女は動物におけるバイオームと系統的な変化の研究をします。一緒に総合的な研究をし、また JAXA の研究者の研究と組み合わせていきます。MHU-8 チームの公表の後、ミッションの画像から得られたオミクスデータはジーンラボファシリティに保存されます。ジーンラボはデータポータルです。トランスクリプトミクスやメタゲノミック研究の高位のデータを保存し、ツールや分析のプラットフォームを提供し、国際的な科学者の協力を可能にします。アメリカの研究者にはシークエンシングファシリティも提供されております。ジーンラボはコミュニティです。解析ワーキンググループは世界中の科学者100人以上からなっておりますし、協力し合ってデータを分析します。ぜひ皆様ジーンラボに参加してください。こちらはそのような協力の成果を表しておりますジーンラボファシリティのものです。この論文は11月にセルというジャーナルに公表されました。タイトルは宇宙飛行の基本的な生物学的特徴、宇宙探査の実現に向けてというものです。芝先生、村谷先生、山本先生は JAXA や日本の大学の先生方でこのコラボレーションに参加されています。また MHU-8 ミッションのマーサ・ホッツ・ビタテルナ博士も参加しました。こういった交流によって素晴らしい論文になるという事例です。こちらは NASA の小動物の研究能力の情報です。NASA は小動物の飼育装置を持っております。 ISS の施設で微小重力暴露のみが可能です。飼育装置あたり10匹のマウスをグループ飼育することができます。小動物の飼育装置、トランスポーター、動物アクセスユニットがあります。安楽死や解剖はライフサイエンスグローブボックスでできます。また体組成や骨密度のデータはデクサで集めることができます。バイオマスは質量測定装置で測定できます。また筋肉強度、グリップ強度デバイスで測定できます。サンプルを冷凍して地球に返すことができます。クライオチラーやグローブボックスフリーザーを使います。飼育装置は動画を撮ることもできます。コード研究ができるわけです。生きた動物が帰還することもできます。そして環境の変化、状態の変化の通知をすることもできます。ISS における小動物の研究ですが、 JAXA のコミュニティに NASA が行っている研究をぜひしていただきたいと思いますし、アメリカの研究者との協力もぜひ考えていただきたいと思います。組織サンプルのシェア研究プログラムがあります。例えばデルプ博士、マオ博士、ウィリー博士がこちらにおりますけれども、 JAXA の研究者との協力を成功に行っておりまして、こういった環境を続けていきたいと思っております。小動物サンプルシェア研究というのは ISS で行っている研究の科学を最大化する一つの方法です。国際パートナーはライフサイエンスデータアーカイブの組織サンプルやデータをリクエストすることができます。このウェブサイトにあります。サンプルシェア研究プログラムの詳細はウェブサイトに出ております。ぜひ JAXA の皆様にこういった協力の可能性を考えていただきたいと思います。
今後のサンプルシェア研究ですが、まあ、詳細さまざまなリサーチミッションがあります。ぜひ皆様の研究の参考にしてください。まとめますと、 NASA は哺乳類モデルにおける部分重力暴露の影響の共同研究の歴史的機会をくださった JAXA に感謝申し上げたいと思います。JAXA、NASA、サンプルシェア、オミクスデータシェアというのは継続的な努力で、 NASA の小動物研究や JAXA の Mars ファシリティの実験の交流は成功しておりまして、さまざまなミッションの論文も公開されております。このミッションはバイオバンキングやに貢献を続けますし、国際パートナーに役に立つと思います。 NASA のチームやこの施設は民間学会のさまざまな国際的なパートナーに開放されております。人間研究プログラム、 ISS 研究総合オフィス、そして宇宙生物学プログラム、生物学物理学部のサポートをいただいております。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ドノバンさんありがとうございました。柴さん、質問いただいてますので、お聞きしたいと思います。まず軌道上で宇宙でですね、ウイルスの研究等を使えるのではないかということで、ウイルスに限らずこのマウスの宇宙でのミッションの、発展性ということでお答えいただければと思います。で、合わせてファンクショナル MRI とですね、宇宙でこういろんなデータ、どんなデータが取れるのかというご質問をいただいています。合わせてお聞きできればと思います。はい、ありがとうございます。まず機器の方なんですけれども、MRI や脳波などというところに関しましては装置も大きい部分がありますので、ちょっと利用はできないということになります。ただ打ち上げ、それから帰還した動物ですね、そういったものを射点および帰還地で収集するということができますので、打ち上げた影響を前後で比較するということができます。で、またウイルスに関してはなかなか非常に興味深いお話なんですけども、ISS というものの中がですね、あまり大きくないですので、封じ込みをするというところ、そこがクリアできれば大きな課題はないと思うんですけども、現時点では少し難しいのではないかなというふうに考えます。質問ありがとうございました。はい、ありがとうございます。じゃあもう一件、ビッグデータについてもご質問いただいているんですが、NASA の、データベースを作っていると思います。どういう使い方が考えられるか、活用等あればお願いします。そうですね、ものすごく素晴らしい視点だと思います。宇宙というのはなかなか実験、ミッションの機会というのが取れませんので、一つのデータを多くのところと比較をするということが必要になります。で、このマウスのミッションに関しましては、地上で人のたくさんのデータ、こちらは東北メディカルメガバンクさんと連携して作っているバンクがあるんですけども、そこと連携をして宇宙の動物のデータを人につなげるという可能性が非常に高いというふうに思っておりまして、我々そこの検討を進めております。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。では時間になりましたので、これで終わりたいと思います。今日は JPUSOPC の具体的な取り組みということで、日米6名の方からそれでも、いただきました。お願いします。ただこういう国際協力によりまして、さらに規模の利用の成果の拡大を図りたいと思います。ではこのセッションを終了いたします。ありがとうございました。白川グループ長ありがとうございました。さて、ここからは特別映像、若田宇宙飛行士からの宇宙飛行士募集のメッセージとなります。その後は休憩とさせていただきますが、ここでご視聴を得られるお客様いらっしゃいましたら、ぜひアンケートのご記入をよろしくお願いいたします。それではどうぞご覧ください。 JAXA 宇宙飛行士の若田光一です。今 ISS では JAXA の野口聡一宇宙飛行士が大活躍してくれています。野口さんに続いて、今年は星出彰彦宇宙飛行士も ISS に飛び立ち、約半年にわたる宇宙長期滞在中に ISS の船長も担当する予定です。先日、古川宇宙飛行士とともに、私も ISS 長期滞在ミッションへの搭乗が決まりました。ISS は国際宇宙探査に向けた技術を確立するためにも重要な実験施設であり、希望日本実験棟を利用した月探査のための技術実証にも取り組んでいきたいと思っています。そして今年秋には
JAXA は新しい宇宙飛行士の募集を行う予定です。今回新しく選抜される宇宙飛行士の中からは、将来月探査ミッションで活躍する飛行士が出てくる可能性が高いと思っています。日本の有人宇宙活動の新たな挑戦に貢献してくれる宇宙飛行士の募集に多くの皆さんが応募してくださることを期待しています。Okay. Right now, we are connected to astronaut Soichi Nobuchi in the ISS. And 飛行士 ISS とつながっております。スペシャル対談です。それから、軌道上の野口宇宙飛行士と NASA のキャシー・ルイダース有人探査運用局長とつながっております。日本とアメリカと宇宙の三元中継です。宇宙は本当に身近になったと感じます。国際宇宙ステーションを含む地球低軌道の商業化に今注目が集まっています。これは希望放送局の仕組みを今使っております。昨年末にイベントがあったこの希望放送局です。野口さん、宇宙で民間のパワーを感じることはありますか？ Hey, 佐々木さん、キャシー、 ISS からお話できて嬉しく思います。佐々木さん、ご紹介ありがとうございます。またキャシー、おめでとうございます。昨日見てとても嬉しく思いました。また佐々木さんの質問ですけれども、商業化について、商業化が本当に起こっていると感じております。このスペースフロンティアスタジオ希望というのはいい例だと思います。JAXA や民間が一緒に働いていると。またクルードラゴン宇宙船の初号機でここに来ましたし、まあ、ISS さまざまな民間の活躍を見ることができます。ありがとうございます。キャシー、何かコメントありますか？はい、野口さん。まあ、私たくさん努力をしてその初号機に力を注いだんですが、どうでしたか、乗り心地は？はい、キャシー、お会いできて嬉しいです。素晴らしいです、スペース X。とても安定していて、いずれにしても、これはエコノミークラスからファーストクラスにアップグレードされたような気分です。インテリアも綺麗でかっこよくて。とても機能的です。もちろんペイロードの能力もたくさんありますので、科学の成果を持って帰ることができます。もちろん民間利用も大きく関わっております。多くの科学が同時に行われています。そして新しい商業化、例えば ISS エクスペリエンスかナノアックス、エアログなどがありますので、多くのサイエンス、いいサイエンスを地球に戻すことを楽しみにしています。まあ、残念ながら時間になってしまいました。野口さん、 ISS の長期滞在での活躍を期待しております。ヒューストン、あるいは日本でまたお会いしましょう。ありがとうございました。 Thank you.ありがとうございました。佐々木さん、ありがとうございました。キャッシー、ありがとうございました。お会いできて嬉しかったです。またお会いしたいと思います。はい。それでは、一旦画面を切り替えます。日本語で失礼します。その後、引き続きリーダーさんと、JAXA、NASA 間の協力の重要性について意見交換していきたいと思います。それでは改めまして、これから NASA のキャシー・リーダース局長との意見交換を行いたいと思います。リーダースさん、よろしくお願いします。So, are we
would like to start the discussion with Ms. Kathy Lourdes, Association Administrator of Human Exploration and Operations. So I seek your kind cooperation, Ms. Lourdes. はい、実は10年以上前から私はリーダーさんを存じてます。私は HTB コウノトリのマネージャー、リーダーさんは米国の補給計画のマネージャーで日本にも来られていました。Actually, I knew Ms. Lourdes for over 10 years. I was manager of the HTB コウノトリ。And Ms. Lourdes was a transportation integration manager for cargo supply, and so she had been to Japan. はい。さて、では今日は3つのトピックについて話し合っていきたいと思います。So we'd like to talk about three topics today. はい。1つは2024年以降の ISS の利用運用についての検討状況。Status of ISS utilization and operation beyond 2024. 2つ目がレオ・リオの事業化に向けたビジョンと活動。Second, vision and activities for LEO utilization and commercialization. 最後が、Japan US の OP3 の下でのJAXA と NASA の協力の可能性。And last, the importance of NASA-JAXA collaboration under JPUS OP3. はい、では、キャシーさんお願い、よろしくお願いします。So, I look forward to having this discussion with you, Kathy. I look forward to it too, Sasaki-san. Thank you. 私も楽しみにしております、Sasaki-san。はい。それではまず一つ目のトピックスですが、2024年以降の ISS の利用運用についての検討状況ですが、まず NASA における検討状況をお聞きしたいと思います。リーダーさん、いかがでしょうか。So, first, on the status of ISS utilization operation beyond 2024,we'd like to first hear about the status of studies in NASA. So, could you speak, Ms. Lourdes? So, already there is draft legislation out to extend the ISS past 2024. すでに2024年以前にですね、ISS の利用を延長すると、いう法律の草案ができております。And the administration has already, even within the first month, stated extended services at the ISS is a critical administration goal. そしてわずか、まあ、1ヶ月経っていない、ほどの状況の政府ですけれども、ISS のサービスを延長するということは非常に重要な目標であるということを述べております。So this is very important that we have both Congress and the White House emphasizing the importance of extending the ISS. で、これは非常に重要なことで、議会もですね、ホワイトハウスもISS の延長の重要を指示していると、それを唱えているということです。So, Sasaki-san, I think we have many more years beyond the 20 that we've celebrated to work together on the ISS. そういうことで、今まで20年協力させていただいているわけですけれども、Sasaki-san、これからずっとそれから後も続くようですよ。ありがとうございます。いや、政権が変わっても継続して宇宙ステーションを運用していくというのが聞いてとても心強い感じました。Thank you very much for that. I'm very encouraged to hear that even with the change in administration, the ISS operation will continue.
Yes, it's very exciting for us to get such clear emphasis very early in the administration. そうですね。この政権のこの初期の段階で明確にその強調されたということですね、園長。それはあの大変我々にとってもワクワクすることでございます。日本でも政府の委員会において ISS を含む地球低軌道における2025年以降の活動についての議論が進んでいます。Here in Japan, discussion is being forwarded with regard to the use of LEO and ISA beyond 2025 at the government committee. JAXA もこの委員会において将来のビジョン、それから具体的な活動方針について提案を行ってきたところです。JAXA has also floated a proposal with regard to the vision and approaches to be taken when the extension materializes. 現在、中間的な報告がまとめられて、必要性については認識をされた上で、今後継続にする、判断をする項目について整理がされました。具体的には宇宙探査に見据えたビジョン、それからその宇宙探査に向けた技術の実証の計画、そして民間主体の利用へのシームレスな移行などが挙げられています。Presently, the interim report has been put together.And they are sorting out the items which would enable decision making as to whether to go ahead or not. And that specifically involves LEO activity vision, clarifying thereof with a view to promoting international space exploration.The prospects for securing the necessary technology and the seamless transition to commercial entities and so that is underway. That's very exciting. It's very exciting to hear all the things you're working on too. As a team, we'll get there and continue to use and maximize the use of the International Space Station.あの日本側でもそういう進展があるということを伺って、大変興奮を覚えています。チームは必ずこれを達成するというふうに思いますし、ISS の利用の最大化、最高利用が可能になると考えております。はい、ありがとうございます。我々も NASA と一緒に、こういう、意義のある、プロジェクトを進めていきたいと思ってますので、一緒にあの協力をお願いしたいと思います。Thank you. We also want to proceed with this significant project along with NASA. So we seek your kind cooperation. では、次の議題に行きたいと思います。Moving to the next topic.民間主体の利用へのシームレスな移行というに関していかがでしょうか。Could I have your views on the seamless transition to seamless transition to commercial entities taking ownership of this? So we have a lot of, as you know, we have a lot of activities to continue toMaximize the commercial use of low Earth orbit. LEO の商業利用を最大化するための活動というのは、ご存知の通りたくさんあります。Soichi flying up on Crew 1 is an example of us using our commercial capabilities to be able to meet.Our NASA needs.
NASA のニーズを商業的な能力を使って満たすことができるということの一つの例はですね、総一さんがクルーワンで飛行をなすったということです。So along with commercial cargo and commercial crew, we continue to work the Axiom port agreement and maximize on-orbit use with a commercial partner. 商業貨物乗組員とともにですね、アクシアムポートの協定を活用して軌道上の利用を促進していこうと考えています。And we're currently working towards having our first private astronaut mission, a fully commercial mission to the International Space Station in January 2022. 完全な商業的なミッションに向けて今作業を進めておりまして、民間の宇宙飛行士のミッションでございまして、2022年の1月を目途に作業を進めております。So, and continuing to look at the building a commercial low Earth orbit platform to be able to provide us LEO capability after we have to, after the International Space Station's life has been expended.商業的な地球低軌道プラットフォームを構築をするということを考えておりまして、ISS の寿命が終わった段階で、レオの能力が提供できるようにしたいというふうに考えております。And that's on top of us all maximizing.The commercial opportunities that we all provide, as you provide with Kibo, on the International Station itself. そしてこれはですね、私どもが ISS 上で商業オペレーションを最大化するということをしている。その上にこういうことをしているわけです。日本では Kibo でそれをしておられるわけですけれども。You know, we understand that the ISS and LEO commercialization is the next innovation and partnership opportunity with our industry partners. And we need to continue to figure out ways that we can strengthen this partnership together.私どもが理解しているのは ISS とリオの商業化というのが次のイノベーションでありパートナーシップのチャンス、オポチュニティであるというふうに考えているわけです。その産業パートナーとともにですね、そういうことでその協力関係を強化する方法を検討をしております。そうですね、米国でも非常に、商業パートナーと、協力してやっていこうという大きな流れがあるというふうに理解をしました。Yes, I understand that there is this major trend to try to cooperate with commercial partners in the United States. 我々も有償利用制度や J スパークといった枠組みを使って民間の事業者と新しいプロジェクトを立ち上げてきました。We have also launched new projects with private sector businesses using the fee charging utilization system and the framework of JSPARC. 希望運用放送局もその一つで先ほどの野口宇宙飛行士の通信イベントは
この民間が開発した希望放送局の機能を JAXA が利用させてもらって実現したものです。So one example is the Space Frontier Studio Kibo, and we just had a communication with astronaut Noguchi, and that is one example of using the Space Frontier Studio Kibo, and JAXA was using that function. また超小型衛星放出プラットフォームや一部の船外実験プラットフォームの利用サービスについても2018年より民間事業者への移管を進めています。And also the microsatellite release platform or some of exposed facility experimental platform utilization service will be transferred, has been transferred to the private sector since 2018.民間ならではの対応で利用件数が大幅に増えるなど成果が上がっています。引き続き商業化の流れを加速拡大していきたいと思っています。 So because the responses that can be done only by the private sector that has led to the increase of utilization and we are seeing results. So we believe this will lead to the acceleration and expansion of the commercialization.日本でもこのように参加したいという企業さんが増えてきてますけども、アメリカではいかがでしょうか。 So in Japan, we are seeing increase of companies interested in participating. What is the situation in the United States? Yes, you know, we feel strongly that this is an investment that the nations made, and not only is it important for our other government agencies to gain benefit for this investment, but also that we need to allow as much of our industry to gain benefit from this national investment. And so obviously they need to share in the cost in some ways too. But we are seeing, multitudes of new companies, and with them come new ideas, which is very, very important to us.はい、私たちもこれは国の投資であると思っております。ですがこれは政府の機関のためだけのものではなくて、もちろん政府機関がその投資からの利益を得るわけですけれども、それだけではなくて、民間部門、産業界も国の投資の恩恵を受けなければいけないと考えられております。ただその分もちろんコストもシェアしなければいけませんけれども、ますます多くの企業が参加して、新しい企業が参加することで新しいアイデアが出てくるということも大事だと思います。 So I think we're finding out that the more partnership we have, the better use of the ISS, the better uses that we find of the ISS.で実際にパートナーシップが増えていくと ISS の良い利用の仕方もますます見つかっていると思います。 And we hope that that leads to future commercial low earth platforms for us to be able to use as we move on to the moon and Mars.そして将来月とか火星に移るにつれて、ますます多くのこういった商業的なプラットフォームが使われるようになるということを期待しております。はい、私も同感です。一緒に進めていければと思います。 Yes, I agree and I hope we can work together to that direction. では、3つ目のトピックに行きたいと思います。ISS において、JAXA と NASA は、さまざまな協力を行っていますが、利用の観点では、先ほどプレゼンのあった希望の利用の共同ミッションやアジア地域への協力拡大があります。Now, I'd like to move on to the third topic. In ISS, JAXA and NASA are conducting a variety of cooperation.And in terms of utilization, as was introduced in the previous presentations, there is the joint mission of Kibo utilization, and there's also expansion cooperation in the Asian region.
また希望そのものも日米協力で開発打ち上げ運用されています。そしてコウノトリの補給、野口宇宙飛行士などの宇宙飛行士の打ち上げ、この共同のワークショップも両者の協力関係の下で実施しています。And also, Kibo itself was developed and launched and operated under Japan-US cooperation. And the supplies by Konotori are also the flight of astronaut Noguchi and other Japanese astronauts is being conducted. And this joint workshop also is being conducted under the cooperation between the two countries.リーダーさん、あなたから見てこうどういったところが我々の協力で最も重要であると思いますか？ So, Ms. Leaders, from your perspective, what do you think is important with regards to our cooperation? So, one of the big challenges we have in exploration is how to keep humans safe in the new extreme environments of space.はい、一つ大きな課題は探査をする際にこういった新しい宇宙における極限環境がありますので、その中でどうやって人間の安全性を保つかということです。 And one of our biggest tools to be able to understand how we are affected is the rodent research and the physical science research that we are able to do in Kibo.そしてその中で、こういった問題を理解する上で、例えば私たちがどういう影響を受けるかということを理解する上で大事なツールの一つが、この小動物下種類を使った研究、あるいは、その他行われている、この物理的な研究です。 It is giving us very valuable information about howthe body reacts to the different conditions and the data and help us learn so that we can use that learning as we move to the moon and Mars.そしてこれは私たちが人間がどういう反応するのか、いろいろな条件が変わる際にどういう反応するのかという貴重な情報やデータが得られますので、そこから学習をして、そこで学んだことを使って次の月とか火星に行けるのだと思います。 And even more importantly, learning things that we will help usLive more safely on the earth. で、さらにそれに加えて地球上でもっと安全に生きていく方法も学習できると思います。 It is what helps us realize that the ISS is helping both our exploration goals and helping mankind here on earth.つまり私たちの宇宙探査の目標にも役に立っているわけですけれども、地球上の人類にとっても ISS というのは重要な役割を果たしているのだと思います。 Along with continuing to have a show how both Japan and the US can work together even off this world.そしてさらにこの世界の外でも日本とアメリカが一緒に協力し合うことができるということを見せ続けることができると思います。はい、同感です。今日の JAXA NASA の共同実験の発表でもあったように、 ISS の利用においても日米の密な協力関係によって新しい成果がいろいろと生まれてきていると思います。Yes, as was announced in the today's presentation of the experiments, in the ISS utilization, I believe that through cooperation, close cooperation between Japan and the US, this will lead to new activities and results. また、私が野口宇宙飛行士の打ち上げの際に米国に滞在しましたけども、その際にも NASA、当時の NASA 長官からも日本は最も重要なパートナーであると言っていただきました。
And when astronaut Noguchi's flight took place, I was also in the United States. And the NASA administrator at the time said that Japan was the most important partner.この状況をますます強化して地球低軌道の協力そして月探査についてもしっかりと協力関係を継続したいと思っています。 So we hope we can further strengthen the situation and we hope we can continue with cooperation at LEO and also establish a continuous important cooperation for future moon exploration.ぜひ日本人の宇宙飛行士も月面に送りたいと思っています。 I want to send a Japanese astronaut to the moon. 、ちょうども時間になりましたので、この特別な対談は終わりたいと思います。 So it is time, so we'd like to conclude here this special dialogue. 新田さん、今日は野口宇宙飛行士の会話を始めて様々なトピックをお話しできて大変楽しかったです。ありがとうございます。So, Ms. Luders, I have enjoyed very much today because we could discuss a variety of topics, including the initial conversations that we had with astronaut Noguchi. I enjoyed this very much. Oh, so did I. I thank you so much for being able to get to see Noguchi-san again. It was a very happy experience. And Sasaki-san, I'm looking forward to many more years of working with you. So this is very good. We are a great partnership. We're going to continue to explore as one.私もそうです。楽しかったです。ありがとうございました。また今日は野口さんともまたお会いすることができてとても楽しかったです。今後もぜひ長い間こういう関係を続けていきたいと思います。こういった大きなパートナーシップをずっと続けていきたいと思っております。飯田さん、ありがとうございました。ありがとう。ありがとう。ここからは進行は総合司会の田中さんに戻させていただきます。佐々木様、リーダース様、ありがとうございました。また野口宇宙飛行士のお話も大変興味深かったですね。ありがとうございました。それでは続きましてタレントの黒田ありさ様と JAXA 有人宇宙技術部門事業推進部川崎和義部長による Day4 の振り返りと Day5 の予告となります。それでは黒田様と川崎部長よろしくお願いします。はい、皆様こんばんは。最後までご視聴いただきありがとうございます。本日のまとめを担当いたします黒田ありさです。私は宇宙や科学の魅力をお届けする活動をしております。そしていろんな疑問にお答えいただきます。川崎さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日は皆さん長時間にわたり、ご視聴ありがとうございました。よろしくお願いいたします。はい、さあ今回は NASA と JAXA の合同ワークショップということで ISS で共に進めているミッションについて、そして LEO 宇宙ステーションを中心とした低軌道環境の商業化についてなどお伺いできました。さあ川崎さん、 NASA と共に協力して共同研究する意義、そして LEO の今後の展望について教えてください。はい、先ほどの、キャシー局長とそれから佐々木理事のお話になった通り、これ NASA も JAXA もですね、将来の宇宙探査に向けて、特に有人宇宙探査ですけども同じ目標を持って活動しているっていうことですよね。でその中で我々が今回協力しているっていうところは日本でしかできない装置、今日は2つの装置紹介させていただきましたけども、静電浮遊炉、それからマウスの人工重力飼育装置ですね。この2つはですね、実は宇宙ステーションでユニークなもので他の国にはないものなんです。でこういう装置をお互いに使うことによって我々 NASA と JAXA が同じ目標を向かってシミュレートしている研究を、早く進めて最大の成果を生むということによってですね、ますます宇宙探査が進んでいくというふうに考えております。でもう一つ今いただいた質問の中で LEO の話もいろいろ今日は話ありました。で
キャシー局長の方から あったように、もう NASA は2024年以降も宇宙ステーションを続けたいということを明確におっしゃってくれましたし、まあ、日本側もぜひ続けたいと思っているわけですね。そういうことを考えますと、これから2028年に、あるいは2030年ぐらいまでは宇宙ステーションありますし、それから今日アクシオムのサファティニさんから話があったように、民間の宇宙ステーションという話もどんどん出ようとしているということを考えますとですね、この LEO におけるこの有人活動というのは、一つの宇宙ステーションではなくて、たくさんの宇宙ステーションが生まれてくるだろうと思います。そういう中でですね、これまで その宇宙活動がもっと発展して、科学研究だけにとどまらず、例えば観光であるとか、そういったそのいろんな活動が出てくるんじゃないかのなと思ってます。はい、宇宙ステーションも複数できるようになるかもしれないという、いやもう本当にワクワクしますね。ありがとうございます。さあ本日はですね、現在 ISS にいらっしゃる野口宇宙飛行士もご登場されました。もう本当に驚いたんですが、もう自分のパソコンにこう日本とアメリカと、そして ISS にいらっしゃる野口さんとがこう三元中継されるっていう、もう本当に宇宙と地上がボーダレスになってきているなという感覚がありました。そして川崎さん、なんといっても今年は13年ぶりに JAXA の宇宙飛行士の募集が始まりますよね。ヨーロッパのESAでも宇宙飛行士が募集されるということで、月探査計画であるアルテミス計画に向けて各国新しい宇宙飛行士が生まれてくるということで、本当にワクワクしています。川崎さん、 JAXA では現在宇宙飛行士選抜に関するパブリックコメントを募集されていると思います。 JAXA はどのような人材を求めていらっしゃるんでしょうか。はい、ありがとうございます。今日もですね、野口飛行士、それから若田飛行士、お二人からぜひ宇宙飛行士に募集応募してくださいということで話がありましたが、今回ですね、我々 JAXA としては初めてのことなんですが、この宇宙飛行士 その募集条件というものを事前に皆様にパブリックコメントという形でご意見をいただいた上で定めようとしています。で、そういう意味で今まさに考えている途中なんですけど、これも皆さんの意見を踏まえて一緒に考えていきたいと思っています。でちょっと表示させていただきますね。はい、はい、映ってますでしょうか。はい、映っています。はい、でこれは今 JAXA の中で今考えている新しい宇宙飛行士に求める人物のイメージということで、これは叩き台だと思ってもらっていいんですけども、これに対して今皆さんから意見をいただいているということになります。で大きく分けて3つありまして、まず1つが国際共同事業ですね。先ほど NASA との話ありましたけれども、これは NASA にアメリカに限らずヨーロッパ、それから他の国々が参加しておりますので、こういう多国籍なメンバーシップのチームの中において日本の代表として、それからその多様な、そのいろんな人がいますので、その多様性を尊重しながらミッションを成功に導くための協調性と、それから十分なリーダーシップを発揮できることが1番目ですね。それから2番目はですね、さまざまな環境に対しても適応能力があって、宇宙という極限環境での活動においても柔軟な思考と着眼点を持って、自らを律しつつ適時的確な判断と行動ができるということです。で今回はISS に限らず月も視野に入りますので、非常にその ISS はまたさっき身近だと感じおっしゃいましたけども、月になるとやはり遠いので、かなりその厳しい環境に置かれますし、やはり命がけ のことになりますので、そういう中でのその能力を求められることになります。それから3番目ですけども、その月というようなその人類が行ったことがないその人類未踏の地における経験体験ですね。これは帰ってきた後にもですね、世界中の人々と共有する発信力があって、それからその次の世代へそういうことを受け継ぐことができるような能力、これを求めたいと思います。で今回そのもし仮に日本人の宇宙飛行士が月に行ったとすると、これはその、まあ、歴史に残る方になると思いますし、これからその人類がですね、未来にわたって月面に滞在するとなると、その最初 の、まあ、人間ということになります。そういう意味では非常にその貴重な人ですので、そういう方のですね、との経験を我々その地球にいる人たちと
共有する力、そういったものが求められると思います。で、もう一つですね、まあ、募集要件、これ見直しをやっているところでございますけれども、昨日から今日にわたって新聞、それからメディアの中でもいろいろニュースがあったと思いますけれども、昨日少しイベントをやった中で、応募条件の緩和をしたいということを今考えています。まあ、緩和って言うとあれなんですけど、応募に対して その制約条件をなるべく設けないという形で、多くの方にですね、機会を広げようということを今考えています。で、これについてはまだ決まったわけではありません。で、これから今求めているその皆様からの意見を踏まえまして、どういった方、どういう条件をすればいいのかということを考えていきたいと思いますので、ぜひですね、皆様から、このパブリックコメントに、ご意見を寄せていただきたいと思います。今JAXAさんサイトでですね、今募集してます。3月19日が締め切りになってますので、ぜひですね、どしどし応募していただきたいと思います。黒田さんも宇宙講師を目指しておられるということなので、ぜひ意見をですね、いただければと思います。はい、ありがとうございます。そうなんです、私も目指しますというなりたい応募することをですね、公言しておりまして、はい、頑張りたいと思います。さあ、3月19日までですね、パブリックコメント、ぜひいろいろな知見をお持ちの方々に幅広いご意見どんどんお寄せくださいませ。ありがとうございます。さあ、川崎さん、最後になるんですが、今後は国家宇宙飛行士だけではなく、民間宇宙飛行士も募集されてくることと思います。国家宇宙飛行士と民間宇宙飛行士がどんなふうに違うのか、そして民間宇宙飛行士にどんなことを期待されるのか、お聞かせください。はい、そうですね、先ほど、キャシー局長からもあったように、1月、来年の1月ですか、民間宇宙飛行士、これ多分旅行者だと思うんですよね、が行くということですので、そういう意味ではその旅行者に対するサービスをするような宇宙飛行士とかで、もしホテルなんかできたとすると、その、まあ、シェフもいるでしょうし、ベッドメイクをする人たちとか、いろんな人になると思います。もしかするとですね、そういうふうな今まで考えてなかったような職業宇宙飛行士っていうのも必要になるんじゃないかなと思っています。一方で、その将来の月や火星の探査に向けて、やはり先ほどお示したような非常にその資質を求められる宇宙飛行士っていうのを、それはやっぱり JAXA の方でやっていくと思いますけども、そういう意味で宇宙飛行士という職業自身がですね、非常にその普通の職業として認知されて、皆様がその、まあ、現実に目指せる職業になっていくというふうに思っています。ぜひそういうふうな世界になってほしいなと、私も個人的に思います。そうですね、本当に誰でも宇宙に行ける、ね、時代というのがね、本当にそれが実現すると叶っていくような気がします。ありがとうございます。さあ、川崎さん、ありがとうございました。次回の中継は2月26日金曜日18時よりお届けします。テーマは宇宙探査技術のステップアップ、技術を磨ける希望です。どうぞお楽しみに。黒田様、川崎部長、ありがとうございました。以上で本日の配信、国際宇宙ステーション希望利用シンポジウム2021 Day 4 JAXA NASA ジョイントワークショップは終わりとなります。 YouTube の説明欄に記載があります URL から、ぜひアンケートのご記入をよろしくお願いいたします。全5回分ご記入いただきますと、特別動画をプレゼントさせていただいております。Day 1,2,3 見逃してしまったというお客様いらっしゃいましたら、こちらオンデマンドでもアーカイブ動画として、ご覧いただけますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。YouTube の JAXA チャンネルで公開されておりますので、どうぞご覧ください。さて、先ほど、ご案内もありました通り、次回は、2月26日の金曜日、6時からとなります。Day 5宇宙探査技術のステップアップ、技術を磨ける希望です。さて、残すところわずかあと1回の配信となりましたけれども、ぜひ皆様次回もご視聴いただければと思います。本日はありがとうございました。どうぞ良い週末をお過ごしください。